定刻となりましたので、ただいまから電力ガス取引監視等委員会第23回料金制度専門会合を開催いたします。私は事務局ネットワーク事業監視課長の鍋島です。よろしくお願いいたします。委員及びオブザーバーの皆様方におかれましては、ご多忙のところご参加いただきまして誠にありがとうございます。本会合は新型コロナウイルス感染症の感染機会を減らすための取り組みを講じることが求められている状況に鑑み、オンラインでの開催とし、傍聴者、随行者を受け付けないこととさせていただいております。なお、議事の模様はインターネット中継を行っております。本日、村上委員はご欠席、平瀬委員は16時ごろ、河野オブザーバーは16時半ごろご退出される予定です。また、オブザーバーとして一般送配電事業者各社及び電源開発ネットワークが出席しておりますので、各議題について直接ご質問をされるということでも差し支えないと思います。それでは議事に入りたいと思います。以降の議事進行は山内座長にお願いしたく存じます。よろしくお願いいたします。はい、承知いたします。それでは、議事次第に従って進めさせていただきますけど、今日の、議題は今の議事次第にありますようにですね、4点ございます。それで、ちょっと時間の関係もございますのでね、1つ目の議題、これは OPEX の統計査定結果にかかる申し出内容の検証結果についてというものですが、これと、それから議題の2、次世代投資費用の検証結果について、これをですね、事務局からまとめてご説明いただきたいと思います。その後で審議ということにさせていただきます。それではまず、1の統計、OPEX 関係ですね、これでご説明、資料3ですね、お願いしたいと思います。資料3につきまして、事務局からご説明させていただきます。まず、今回の検証事項についてということで、3ページ目をご覧いただければと思います。先週の第22回専門会合におきまして、中部電力パワーグリッド及び関西電力送配電から OPEX の査定内容につきまして、申し出がございまして、議論いただいたところです。中部電力パワーグリッドからクラウド投資の関係、関西電力送配電からは通信設備をグループ会社に移管したというようなお話がありまして、でいずれもその OPEX 以外の費用が減っていて、減っているということなので、 OPEX の査定額を増やしてほしいと、こういうお申し出でした。中部電力パワーグリッドは5年間で 63.4 億円、関西電力送配電は5年間で 317.6 億円の減額査定を受けているわけですけれども、これが事務局査定でありましたけれども、これを修正いただきたいという、こういうお申し出です。でこれに関しまして、先週の議論では、他社比較を行ってさらに精査という、事務局からもご提案した方向性についてはご指示いただいたということでありますが、8ページ以下に検証結果を掲載しておりますので、そちらについてご説明いたします。で、9ページですけれども、まず中部電力パワーグリッドからの申し出につきまして、事務局でも情報を収集いたしました。で、2ポーツ目のところですけれども、中部電力はクラウドを使って今後効率化をしていきたいということで、クラウド投資をするということでありましたけれども、中部電力パワーグリッド以外の会社においても複数社、同様の内容、それから規模も大体同様でございましたけれども、そういう案件がございました。で、他の会社、OPEX の見積もりの中にそうした費用を参入し、その上で査定を受けていらっしゃると。で、その結果、その OPEX の査定が減査定になったところもありますし、増査定になったところもあるということでありますけれども、中部電力パワーグリッドだけその OPEX の枠を調整するということは、また妥当ではないのではないかと。必ずしも中部電力、こういうだけの特殊な投資ということでもないということで、収入の見通しに追加参入するということは認めないこととしてはどうかと考えております。それから10ページですが、
関西電力送配電からは、19年4月にグループ会社に通信設備を移管したということでありまして、参照機関における制御不能費用が減少しているということで、OPEX の枠を逆に膨らませるということについてお申し出ありました。で、これにつきまして、前回、冒頭でも、補足説明いたしましたけれども、この関西電力送配電の通信設備を子会社に移管した後も、関西電力送配電におきましては、現在も通信設備の一部を自社所有しております。で、これに関する減価償却費、修繕費、陳謝料等々が計上されています。ということで、事務局の方で改めて、この関西電力送配電のこの OPEX に計上されている費用以外のものと他の会社、同規模の会社の費用を比較いたしました。で、その結果ですけれども、ちょっと下の図で言いますと、一番左の橙色のものにつきまして、関西電力送配電からは、この OPEX 以外の通信関連費用が大きく削減されたというご説明があったところで、関西電力送配電からも、OPEX 以外の通信関連費用は一部残っているというご説明があったところですが、事務局がよく調べましたら、ご説明は、子会社に移管に関する説明だけでしたので、その移管に関わらないところとして通信関連費用が、存在しているということを確認しましたということで、ということであります。で、一方で他の会社、右側に、他社 A とありますが、こちらがその他社 A の OPEX 以外の通信関連費用、自社設備の減価償却費等ですけれども、この青い線は関西電力の移管前の水準よりは低いというところでありました。ですので、関西電力送配電からは300億円以上の効率化があったというような、5年間で300億円以上の効率化があったというご説明あったところですけれども、事務局としましては、この青の他社 A とこの関西電力送配電のこの下がったこの OPEX 以外の通信費用を比較することが妥当ではないかと考えておりまして、その差分が171億円であるというふうに考えております。で、ここの171億円の算定にあたりまして、両社とも自社所有の設備がありまして、これをグループ会社に貸し出しているというところもあります。で、そういうところも考慮して、この171億円というものは、出したものです。特にこの通信事業にかかる強化料というのが、最終局面でこういうものがあるということが分かりましたので、それも反映しております。で、そういうことで、計算すると171億円なんで、これを OPEX の枠に、加算するということにしてはどうかと考えております。で、それをトップランの補正合額に加えて、効率化係数後の査定額としてはどうかと考えております。で、最後、11ページですけれども、今回こういうふうな、議論をさせていただいているところでありまして、で、一定の、特に関西電力送配電について一定の補正を行うというご提案でありますが、今回明らかになったこととしましては、こういうその業務、設備移管に伴う費用をなど、この査定区分がその各社で違うものについては、いろいろその調整する必要があるという、調整する必要があるのではないかというご意見も前回あったと思います。で、そこで、この今後の話ですけれども、第二規制期間に向けての話としては、この業務設備移管に伴うこの費用計上。で、これに関連して、制御不能費用の費用もそうなんですけれども、そういうものも含めて、査定手法のあり方について、いろいろ今後議論が必要なのではないかと、事務局としても考える次第です。前回
松村委員からもこの減価償却費について言及ありましたけれども、まあ、今回その関西電力送配電はそのグループ会社との賃借料、光ファイバーケーブルの賃借料みたいなものも制御不能費用に入れていたと、まあ、事務局におきましてはもう今回制御不能費用かどうかに関わらずいろいろ他社比較をしましたので、まあ、そこもその品目の横並びが取れてないところは、なるべく調整したつもりですけれども、いずれにしましてもこういう問題が、今回浮かび上がったということで、第二規制機関についてはまた、議論を深めていく必要があるのではないかと考えております。事務局から資料3については説明は以上です。はい、ありがとうございました。それでは先ほど言いました時間の関係もございまして、議題2のですね、次世代投資費用の検証結果についてに関します。これも、事務局からご説明をいただきます。はい、関係する一般送配電事業者から補足説明の申し出もいただいておりますところなので、事務局の資料説明の後ですね、補足説明をお願いしたいと思います。その後質疑ということでさせていただきます。それでは事務局から、まずは事務局からお願いいたします。それでは資料の4につきまして事務局からご説明をさせていただきます。まあ、3ページ、次世代投資費用の検証プロセスですが、前回は、この次世代投資の効率化ケースを設定するものと設定しないものということで、200件の案件をふるい分けしていただきました。今回は、以前の検証で、この効率化ケースを設定しますと、設定しませんと、次世代投資計画認定をされたものにつきまして、費用の妥当性を検証いたします。でそれから4ページですけれども、本日は以前ご議論いただいてきた典型的なこの次世代計画のうち、N1 電製ノンファーム再給電方式スマートメーター配電網高度化、これについて準備が整いましたので、5項目についてご議論いただきたい。でこれが、次世代投資関係の費用ということで、まあ、全部合わせると5875億円ですが、それの8割近くを占めると、5000億円程度ですので、まあ、今回の収入見通しの大体、1割ぐらい占めるわけですけれども、こちらにつきまして、横比較等々を行った上での検証結果をご報告しますので、ご議論いただければと思います。なお、この5000億円の中のかなりの部分はスマートメーターということであります。それでは、10ページ以降で個別にご説明いたします。まず11ページでございますが、N1 電製でありまして、N1 電製はこの流域設備の単一設備の故障時にリレーシステムで瞬時に電源制限を行うことで運用容量を超える再エネ電源等の連携を可能とする取り組みというものであります。で12ページに仕組みの図がございますけれども、ちょっと複雑ではありますけれども、何か電源が、すみません、送電線にトラブルがあったときに、この変電所から発電所に対して、すぐにその発電を止めると、あるいは遮断すると、こういう指示を出すというものであります。それで、親機と子機があるというふうにお考えいただければと思います。変電所にあるものが親機、発電所にあるものが子機というものになっております。で13ページ目ですけれども、各社の投資費用が、持っております。でそれぞれたくさん、投資をされるところ、そうでないところ分かれております、が、単価ということで、14ページに掲載しております。で、この14ページ単価を見ますと、北陸電力送配電と中国電力ネットワークの単価が他に比べて高くなっております。で大きな背景としまして、この2社につきましてはループ系統ですので、なんと言いますか、そのほうきみたいに、なんかこう、最後の末端があるというようなものよりは、途中でつながっているような、はしごみたいになっているような、そういう、送電網、配電、
送電網に対してこの N1 転生を行うということにしています。で、まあ、はしごみたいになっているとこう網だくじみたいにいろいろ電気が流れていくということで、その制御が難しいということで、そういうことで、設備が単価が高くなるということではあります。ただよくよく見ますと、この中国電力、北陸電力で、この赤囲みの左上のところにあるところが、北陸電力が3100万円、おやきの過負荷状況検出装置というのが3000万円、過負荷情報処理装置が7800万円ということで、まあ、おやく合わせて、まあ、1億円で、それで中国電力も、括弧内にあるものが5400万円と5000万円で親子というか親のその機能2つで1億円ということなんですが、ちょっと分かりにくくて恐縮ですが、その括弧内にあるものが基幹系統に関するもの、括弧の上にある字の部分がローカル系統になるものものでして、ローカル系統で比較してもその北陸電力の親機の価格が高くなっております。基幹系統同等の価格となっております。でこれにつきましては、ちょっと次のページの15ページですけれども、北陸電力におきましては、このローカル系統におきましても、このローカル系統におきまして、この基幹系統同等の信頼性を持たせたいということで、この親機を多重化するということをされようとしているんですが、中国電力ネットワークはローカル系統でも、まあ、その多重化せず、ローカル系統の場合は親機は1個、落としてます。基幹系統は、多重化してるんですけれども、ローカル系統は中国電力ネットワークは1個ということなので、北陸電力においても中国電力ネットワーク同様ローカル系統は1個としていただくと、そうすると親機の単価が、このローカル系統については半分になるということで、そういうふうにしてはどうかと考えております。で、基幹系統の方はさすがに信頼性などもを考えて、複数あるのは仕方ないんではないかというふうに思いますので、それは、そのままと、親機1箇所1億円ということで、仕方ないのではないかと考えております。16ページ以降がノンファーム再給電方式ですけれども、これはまとめて、ご説明します。で、17ページがノンファームですけれども、この各社における具体的な取り組み内容というところですが、まあ、系統混雑時の出力制御を条件に新規発電設備の接続を許容する。これがノンファーム。18ページで、同じところですけども、再給電というのは系統混雑への対応として電源等々の出力制御を行うと、それに伴ってシステム開発開始を実施すると。で19ページで、ノンファーム再給電、2つ合わせてそこに書いてあるような図になっていると、いろんなシステムを組み合わせて、実現しますということであります。で20ページを見ますと、表が一覧表が出てまして、左の方にある数字が、全期間のですが規制期間を超えても、プロジェクト全体の費用投資費用額でして、その次の右側にある北海道電力 3.8 億円などと書いているのが、規制期間における見積もり費用です。でこうやって見ていきますと、九州電力送配電のこの投資額が大きくなっておりまして、で、その理由としていろいろこの機能が強力になっているとかですね、あるということで、21ページ以降でご提出いただいた資料を、掲載しておりますけれども、これにつきましてはちょっと技術的な内容でもありますので、九州電力からご説明いただきたいというふうに思っております。で25ページ以降に今度はスマートメーターについての資料を掲載しております。でスマートメーターについては、この次世代 その電力ネットワークということで今必要なものだということで次世代計画の認定がされたところではあります。ただ、27ページですけれども、
これについても費用については検証が必要だと思っております。で、2つ目のコツでちょっと小さい字に書いておりますけれども、4つの観点から検証したいと考えておりまして、1つ目は台数で、2つ目3つ目はこの単価、そのメーターの単価で、4つ目はシステムの価格ということで検証したいと思っております。28ページ、まず最初の台数ですけれども、この台数については、今あるメーターを取り替えるということ、それからそのお客さんが、新たに家を建てたとか、そういうことで、その電源、需要電源対応ということで、新たに設置するもの、これが、まあ、合わさって、設置予定台数というものが出ています。なお、この低圧、要するに家庭用とか、八百屋さんとか、まあ、そういう、小規模な需要が、この 98% 以上を占めるというのがこのメーターであります。で、29ページですが、そのメーターについては、先ほど申し上げた通り、その今あるものを取り替える、プラス、この新しく家を建てたというようなところで、に設置するというふうに分解できます。で、その単に取り替えるということでも、お客さんの事情で、その容量を切り替えるとかですね、アンペアを変えるとかですね、いろいろキロワットを変えるとか、ありますので、まあ、そういうことで、その検定期間満了前、ですから10年に1回の取り替え期間の前に、取り替えるものもあります。でそれは需要電源対応ということにで計上してくださいとお願いをしているところですが、30ページを見ますと、切り替える単に取り替えるというものが、100% ですから、今あるもの以上に取り替えるというようなこういう計画を出されている会社さんがいらっしゃいまして、九州電力と沖縄電力はこれはちょっと100% を超えている部分については削減を求めるということにしたいと思います。31ページは、新しい家を建てたなどの場合ですけれども、こちらの数値は、基本的に問題ないと考えております。で、32ページ以降が、単価であります。で、この単価を見る際にですけれども、この現行分から現行分に取り替える場合の費用をベース費用とし、次世代分に取り替える場合の追加費用を増分費用とすると。で、次世代投資というのは新しい技術を使うということなので、その次世代投資として効率化ケースをかけないものは増分単価のところだけというふうにするのが妥当だと考えておりまして、基本的に各社こういう考えに沿って費用を見積もっていただいております。ですが、33ページですけれども、この増分単価を見たときに、各社にばらつきがございます。で、基本的にその使用統一がですね、特に軽量分については測られていますので、価格は似たようなものであるはずなんですが、それでもバラバラになっておりまして、で、これについては、単価水準、トップランナー的な考え方をとって、単価水準3番目の会社さんの費用を4番目以下の事業者について、適用すると。ということにしてはどうかと思います。で、一方で通信部の方は、このちょっと若干仕様が各社で異なるので、若干の、まあ、特殊事情等も勘案するということで、同じくトップランナー的な考え方を取るんですが、単価水準3番目の会社さんの 30% と各事業者の単価 70% を加重平均して、それを査定単価としてはどうかと考えています。なお、この非常に細かいんですけれども、2つ目のコツに書いているのは端子部というものでして、端子部というのはその軽量部をとか通信部をこう、まあ、つなぐ電極というか、いうようなものですけれども、この端子部のコストを軽量部の中に入れてる会社さんと入れてない会社さんがいますので、そもそも端子みたいなものは単にそのプラスチックにその電極がついてるだけですので、まあ、この 次世代とは言えないので、これはキャペックスとして、まあ、査定をするということは大事だと思いますので、横並びを取った上で、調整したいと思います。
で、工事費についても、基本的にこれ、増分単価というのはあまりないと思うんですけれども、増分単価を計上されている会社がさんがありまして、で、こういうものも、すごい技術がかかるというのではなくて、ポンと置き換えるだけですので、これもキャピックスのサテリストを適用しようと思います。でこれはこの図は低圧単層に関するものでして、その次のページの34ページは低圧単層に、低圧の中で、交流の景色が違うものですけども、これについては、基本的に考え方は一緒です。数値は違いますが、考え方は一緒になります。ですが、35ページが高圧の単価でして、で、見ていただくと非常に額が、違うと。で、台数はもともと少ないので、何か特注品じゃないんですというほどでもないかもしれませんが、なんか新しいものを開発すると、高めに費用が出るという傾向があります。で、そういうことですが、軽量部については、本来これは仕様が統一化されているということもあり、かつ、低圧とそんなに違わないということで、でこの下のグラフでいうところ青のところですが、東京電力パワーグリッドだけ高いということになっていますので、ここは、見学査定をするということが妥当ではないかと思っております。で赤のところは、通信部分なんですが、今後開発すると台数が少ないので、大きくなるということが、ややむを得ないのではないかと考えておりまして、特にその四国東北中部でも RFI の結果を反映したということなので、これは、やむを得ずということで、費用を認めてはどうかと考えております。で工事費のところは、先ほども申し上げましたが、そのくっつけるつけること自体が高度だっていうものではないと、理解してますので、これはキャペックスのこの査定率を適用と考えております。でそれから37ページにシステム関連費用につきましては、いろいろ各社違うんですけれども、例えば中部電力は、この通信 このコンセントレーターというその各メーターのデータを集めるものの開発費用とかが高くなっているんですが、以前の委託検診費のところでも議論になりましたけど、中部電力のパワーグリッドはそういう中継装置が多いので、検診費用が、検診が自動化されるというような話もありましたので、計上値を認めることが妥当と。で北海道ネットワークの方は、このいろんなその、そもそもそのスマメを導次世代スマメの導入に関して、このタクソ料金システムの改修が必須になるというお話でして、そういうことでも仕方がないのではないかと考えております。38ページ以降が配電網の高度化でありまして、いろいろ電圧管理を高度化するというようなことでありますけれども、40ページで、こちらについても、このいろんな設備の単価の適正性を見るとともに、システム関係費用の適正性を見るということにしたいと考えております。で、それで、41ページですけれども、この配電網高度化といっても、従来からやっている部分もと似たものもありますので、旧式機器からの機能増強分にかかる費用のみを次世代投資認定として、次世代投資費用として参入することが妥当ではないかと考えております。ということで、それで42ページを見ますと、その増分費用だけを計上している会社と、そういうこともせずに、普段から行っているものもまとめてその次世代費用として計上している会社があって、こう単価差が生じていますので、ベース費用部分というものを事務局において抽出させていただきまして、でベース部分についてはキャペックスの査定率を適用するということにしてはどうかと思っております。導入予定台数は、確認しましたが、ちょっと中部電力パワーグリッドは配電線の系統構成の違いなどもあるということなので、妥当ということに判断しております。
43ページ、これは電圧調整機器ということで、先ほどの説明は開閉機ですが、これ電圧調整機ということですが、基本的には考え方は同じです。44ページで配電網の高度化ということでありますけれども、いろいろ計上されているものが、まあ、ありまして、中部電力パワーグリッドは、第3世代、第3世代デジタル配電盤、関西電力送配電は、光対応制御機器への取り替え、にかかる取り替え使用済み、光サービス利用料、四国電力は、光装置、単独取り替え、九州電力は光制御箱導入と、まあ、いろんな理由で、システム費用が上がっているということであるんですけれども、まあ、総額で言いますと、関西電力が非常に多くなっております。で、それはその光対応制御機器への取り替え費用と光サービス利用料です。で、45ページに光対応ということで、どうなっているかということを聞きますと、東京は、東京エリアではもうすでに導入済み、中部は、2027年度末に、光ケーブル8割、四国は2030年代半ばに、完全移行と、ということであって、関西電力は2034年までに完全移行ということでありますけれども、ということなんですが、先ほどのように、非常にその前のページに持っていただくと、関西電力のこの部分が大きくなっておりまして、で、通信設備の話は、先ほどの資料3でも ありましたけれども、移管により効率化が達成されるという説明もあったところでありますので、こうした点については、関西電力送配電からご説明をいただくということがいいのではないかと考えております。で、46ページ下にその資料がついておりますけれども、これは関西電力送配電からご説明いただきたいと考えております。説明以上になります。はい、ありがとうございました。先ほど言いました本座についてはですね、九州電力送配電および関西電力送配電から説明がございます。まず九州電力送配電の黒木様からですね、ご説明いただきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、九州電力送配電黒木と申します。聞こえておりますでしょうか。はい、聞こえております。はい、21スライドをご覧ください。再給電方式等によります、系統混雑対応に関しまして、21スライド目はですね、事業計画を抜粋しております。今回のシステム開発の全体概要でございます。詳細な説明は割愛させていただきまして、10ページ以降でシステム開発費用、システム開発の内容につきましてご説明申し上げます。22スライド目をご覧ください。今回の開発におきましては、今後に必要となります系統混雑管理に関します費用といたしまして10億円を見込んでおります。これは次のページのスライドの1混雑管理に関するものでございます。これに加えまして、現行の再エネ運用システム、これの再構築に関わります費用といたしまして24億円を見込んでおります。具体的には現行システムにつきまして24スライド目に記載をしておりますが、後ほど若干説明を申し上げます。これにつきましては機能がですね、中級、創生、配電に分散しており、事業者選定、制御完了までですね、1時間半から2時間程度を要しているという状況でございます。今後系統自由の出力制御ルールに対応して、対応していくためにですね、分散しております再エネ関係のシステム機能を中級側へ統合する必要がございます。さらにですね、この新たに統合したシステムに現在使用しております自給自由の機能を移行し、系統自由の
出力制御と一体となった再エネ出力制御を行う改造が必要となります。この機能統合改造に関します費用を計上させていただいております。次のスライドの丸2、機能統合改造の部分でございます。以上のことから系統面、需給面、一体となって出力制御を行うシステムを構築するための費用といたしまして34億円を見込んでおります。なお他社様におかれましては、現行のですね、システムに、系統混雑機能を追加するにとどまるなど、弊社とはシステム開発改造の範囲が、異なる小さいのではないかというふうに想像推察しております。弊社といたしましてはカーボンニュートラルに向けました再エネ導入拡大への寄与、また、エリアの需給バランス調整安定供給に向けまして本システムの開発は不可欠であると考えておりますので、何卒ご理解のほどお願いいたします。23スライド目でございます。右側の丸の1につきましては混雑管理の機能を新規開発と、丸2の機能統合改良の部分でございますが、左側の中級創生配電に分散しております再エネ関係機能を中級側へですね統合をし、混雑管理、系統自由、および需給自由一体となった再エネ出力制御のシステム構築を行うという状況でございます。24スライド目でございます。これまでのですね、弊社の取り組みシステム開発の状況から再エネ出力制御の状況を列挙させていただいております。構成図、再エネシステムの構成につきましては現状の構成を示しております。詳細な説明は割愛させていただきます。弊社といたしましては再エネ導入拡大、カーボンニュートラルに向けましたその再エネ導入拡大に向けまして企業に向けまして本システムは必要であると考えておりますのでよろしくお願いいたします。以上でございます。はい、ありがとうございました。それでは続いて関西電力送配電の寺町様からご説明をいただきます。よろしくお願いいたします。関西電力送配電の寺町でございます。聞こえますでしょうか。はい、聞こえております。はい、それでは配電網高度化におけます通信費用について説明させていただきます。46ページをご覧ください。まずはじめに前回の専門会合において私どもより説明いたしました通信設備の移管影響と今回の配電網高度化における光サービス利用の関係につきまして説明させていただきます。弊社におきましては送配電網配電網高度化に計上しております通信サービス利用105億円は本取り組みの実現に必要となります新たな光通信ネットワークを構築し、機能を向上させるための費用でございます。前回の会合でご説明した通信設備の移管による影響につきましては、図の左側にあたる電力保安通信などにかかる設備を範囲としたものでございまして、図の右側にあります、今回ご説明する新たな配電網高度化の構築範囲とは異なるものとなってございます。その上で、弊社では従来配電網の監視制御についてメタルケーブルを用いた通信ネットワークを自社で構築活用することにより実施してまいりましたが、本取り組みの実現にあたりましては光通信ネットワークの活用が必要不可欠になると考えておりまして、その必要について以下のページでご説明させていただきます。47ページは取り組みの概要でございますので詳細を割愛させていただきます。48ページをご覧ください。光通信ネットワークの必要性についてでございます。弊社の現行の通信ネットワークは高経年化に伴いリプレースの必要性が高まっている中、昨今の太陽光発電の大量連携やレジリエンス向上にも対応していく必要がございます。これらを実現する上でエネルギー基本計画の太陽光発電導入見通しを踏まえますと、
現行のメタルケーブルのままでは適正電圧を維持するために、設備増強が必要となります。一方で高速大容量の光通信ネットワークを活用した場合、潮流や電圧といった計測情報をより細かな粒度で再録することによりまして、精緻な監視制御が可能となり、設備増強が回避できるとともに費用面でも安価になると想定してございます。さらに計測情報の細かな再録により停電未然防止や停電時間短縮に資する解析も実施可能となり、レジリエンスも向上いたします。これらの理由から、すでにエリア1円に整備された通信事業者の光インフラを活用することで、次世代機能の実装と効率的なリプレイスを達成してまいりたいというふうに考えてございます。49ページをご覧ください。弊社では設備増強をすることなく円滑に太陽光発電を受け入れるための光通信ネットワークの活用費用として、年平均約21億円を諸費として計上してございます。他社様との違いにつきましては、会計整理上の際、すなわち自社で光通信ネットワークを構築運用されている事業者様は減価償却費に計上されていることに加えまして、光通信ネットワーク構築の方針にかかる事業者間の差異もあろうかというふうに考えてございます。なお、通信事業者の選定におきましては、複数社のサービスを比較するなど妥当性を確認するとともに、さらなる費用低減の取り組みも実施してございます。以上、申し述べました通り、本取り組みにおける光通信ネットワーク構築と活用に要する費用は、弊社の次世代ネットワーク構築のために必要不可欠と認識してございますので、何卒ご理解を賜りますをお願いいたします。以上でございます。はい、ありがとうございました。でこれでですね、議題の一応ペックスの件、それから2のですね、次世代投資費用の検証、ご説明いただいたので、まとめてですね、皆さんからご質問、ご意見を受けたいというふうに思います。こちらにはですね、Teams の挙手機能ですね、これを使って、合図していただいて、私の方から順番に、指名したいと思います。恐縮ですけれども、委員の発言を優先して、オブザーバーの方は後からということになるかもしれませんが、その辺よろしくお願いいたします。それではいかがでしょう。議題の一員についてご発言等ございますでしょうか。最初のあれですね、OPEX の件は、中部電力と関西電力の積み残しの件ですね。これをもう一回準備局で精査していただいたという件。それから、丸尾委員がお手柄ですかね。じゃあ丸尾委員どうぞご発言ください。はい、丸尾ですけど、聞こえますでしょうか。はい、聞こえております。あ、はい。まず資料3については、事務局のご提案に賛同したいと思います。で、やはり今回はこういう整理をしたとして、第二規制期間に向けて、査定のあり方をもう一回考え直していくのが大事なポイントだと思います。でこれ前回も申し上げましたけれども、例えば関西電力が今回こういう対応をしたことで、非常にコスト効率化が進んだとして、で、ただ、OPEX の費用が膨れることになるので、OPEX で、マイナス査定を受けてしまうということになったわけですけど、これ逆に考えると、例え話として聞いていただきたいんですけど、関西電力に比べて、その効率化が劣っているところが、OPEX が低いという状態が、形式的にあって、でそれは効率化が進んでいるかのような査定結果に結びついてしまうという部分もあると思います。ですから、前回その松村先生がご指摘になったその減価償却などその制御不能費用の扱いを現在のような単純なものではなくてきちんと考え直さなきゃいけないというのと同時に、 OPEX の方の扱いも、同じように考えていかないと、なんか変な歪みが残るなと思いました。ですから今回鍋島さんにご説明いただいたように、こういう大きな変化があるときには、例えばその通信の費用みたいな形で、OPEX とかくくりに関係なく関係する費用を抜き出して比較してみるとか、いうことが必要になってくるのかなというふうに思いました。それから資料4の方は、
すみません、一点ちょっと数社にご質問したいなと思ったのが、この29ページ、30ページのところの、スナメの台数でして、ご説明いただいたように、事前に取り替えるケースがあるから、検定満了で、取り替えるというふうな織り込みをしたとしても、100% よりちょっと少なくなるということで、おそらくこれ、全国的にそんなに地域差とかなくて同じような数字出てくるんだろうなと思って見てたら、B÷A のちょうど30ページの真ん中あたりに並んでる数字を見ると、大体どこもその 90% 前後の数字が並んでると思うんですが、高いのがその東北、九州、沖縄 で、東北と九州に関しては他の事業者と違って、県満時期で取り替えじゃないそのプラスアルファの部分が入っているということなんですけど、ちょっとこの説明を見ただけではよくわからないので、どういうことなのかというのをご説明いただきたいなというのと、それから沖縄電力さんは、他社と同じようにその県満計画ベースに設定というふうに書いてるんだけれども、他社に比べると非常に高い数字になっていると。これなんか地域的に他社となんか違うような事情があるのかというのを沖縄さんには、お聞きしたいなと思いました。以上です。ありがとうございました。会はですね、今のご質問について一問一答で答えるような形を進めておりますので、今日はですね、それで、各送配電会社の方にオブザーバーとして加わっていただいておりますので、今の質問に対して送配電会社の方からご質問のお答えいただけますでしょうかね。いかがでしょうか。はい、東北電力ネットワーク様でしょうかね。お願いいたします。はい、東北ネットワークの目黒でございます。聞こえますでしょうか。はい、聞こえております。はい、ただいまの丸尾委員からのご質問ですけれども、やや上振れしているというところではございますが、こちらについてはですね、30ページに、設定の考え方を書かせていただきましたけれども、県満満了時期とあと施工力を踏まえて、設定してございます。で、施工力の関係からですね、ある程度ですね、均等になるように、ややこう、これまでと同じようなペースで、景気を取り替えているということで、過去分から見るとそういう意味ではこう100に近いような形でですね、この、想定期間も取り替えをさせていただいたというところでございます。以上です。ありがとうございます。次は九州送配電お願いいたします。はい、九州電力送配電黒岩でございます。聞こえてますでしょうか。聞こえております。はい、今回算定いたしましたの私どもの方はですね、その870万台の既存のスマートメーターを次世代化するということでございますけれども、その中にですね、大容量景気につきましては鍵盤期間が10年よりも短いものがございまして、その分を追加で、取り替えが発生するという部分を上乗せして算定をしておりますというのが設定の考え方でございます。ただ一方でですね、前のページで29ページでご指摘いただきました、その事前取り替えの減少分という分については、十分な検討ができておりませんでしたので、この過剰分の削減につきましてはですね、きちんと検討をさせていただきたいというふうに考えております。九州からは以上でございます。ありがとうございます。丸尾委員いかがでしょうかね。沖縄電力からわけがありました。沖縄電力の東間さん、どうぞお願いいたします。はい、沖縄電力東間でございます。音声大丈夫でしょうか。はい、大丈夫です。はい、沖縄の方が伸びている理由でございますけども、
沖縄の方、先10年のエリアの需要想定としましては、わずかに伸びていくことをずっと想定しておりまして、まあ、その関係でこう需要増に伴って、設置台数が増えているというふうに考えております。説明は以上となります。ありがとうございました。丸尾委員、いかがでしょう。はい、ありがとうございます。だから、まあ、あれですよね、その事務局 の、 ご提案では 100% 超えているから、これを、まあ、100% にということかなと思って聞いてたんですけど、例えばその九州さんのようなご説明だと、もう一度ちょっと精査されて、その事前に取り替えてることが、まあ、織り込まれたらもうちょっと数字が減るはずだと思うので、まあ、それを前提に今後考えていくということですよね。で、まあ、東北さんと沖縄さんに関しては、そういう事前切り替えの部分はちゃんと織り込んだ上でこの数字になっているというふうに、まあ、理解すればいいと思いました。それでいいんでしょうか。それでよろしいですかね。特に異論がなければ電力会社側から、送電会社側から、よろしいですかね。はい。ということだそうですが。はい、ありがとうございました。よろしければ、他に、ご意見、ご質問ございます。鳥居員、どうぞ。はい、ありがとうございます。鳥居です。聞こえますでしょうか。はい、聞こえております。はい、ありがとうございます。全体を通して事務局のご提案の通りでいいのではないかと考えているんですけれども、1点最後、今まさに映っているこのスマメのところについて、ご質問と確認なんですが、まあ、単価と台数というところがありまして、単価についてはぜひ横比較などしながら査定を進めていただくということでいいと思いますし、まあ体制についてもこのような形で査定していくということも重要だと思うんですけれども、台数については結構外政的な要素が強いというふうにも思いますので、こちらは、事後調整されるものなのかなというふうにも思ってるんですけれども、そういう理解でよろしかったでしょうかという確認と、まあ、そこについてもし今回の規制期間で、対応はそういうふうになってないということであれば、今後これについては外政的要因として、調整の対象とするかどうかというのは検討した方がいいかというふうに思いました。以上です。ありがとう。事務局いかがでしょう。はい、この費用につきましては政策対応なので事後調整される費用になります。ということでよろしいでしょうか。会員、失礼、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。承知しました。はい。その他いかがでしょう。松村にどうぞ。はい、松村です。聞こえますか。はい、聞こえております。はい、まず、前半の議題に関してです。資料3のスライド11のところは、最もなことが書かれていると思いますが、私はその、とても懸念しています。懸念しているっていうのは、本当にこの見直しっていうのが進むのか、見直しっていうのを丁寧に議論するって言っているだけで実際には進まないのかっていうことをすごく懸念しています。特に丁寧に議論するっていうのはとても良い言葉を使っていただいたと思いますが、一般にその、こういう場で例えば慎重に議論するとかっていうふうに書かれると、それはまあ基本的には議論はするけどやらないというような意味で使われることが非常に多くて、今回まさかそういうことじゃないですよねっていうことを確認しないで事務局の提案っていうのを受け入れることはできません。今回、明らかになったことっていうのは前回と全く同じことになると、ことを言って申し訳ないんですが、関西電力さんのその後のリプライっていうのを聞くと、ほとんど理解されていないのではないかということを懸念し、そうだとすると他の人もそうかもしれないということで、念のためもう一度同じことを言わせていただくんですが、仮にそのカテゴリー A、カテゴリー B っていうのがあったとして、A のカテゴリーっていうのでコストが減って、B の方で増えているっていうことがあったときに、今回のようなことでやると、A と B と扱いが違うということになっていると、
その品目が揃っていないっていうか、コストの構造が揃っていないっていうときには不利なことになりうるっていうのは確かにその通りだというふうに思います。だからそういうような問題っていうのを解決するための本来の一番いいやり方っていうのは A と B っていうので同じ扱いをし、A の方で減って B の方で増えたっていうことで、トータルとして減っているのであれば不利な扱いにならないようにするということがまあ本来の姿だと。で、その A、B っていうのはもちろん OPEX、CAPEX っていうこともありますけど、その原価償却費っていうのも当然入っている。つまり原価償却費っていうのは全く違う扱いになっていて、制御不能費用としてしまったということによって、で起こった問題だというわけなんですね。でもこれを議論するときにはその、事業者の方の意見も十分聞いた上でこうしたじゃないかと。だから本来なら関西電力はそういう問題があるということであるとするならば、原価償却費を制御不能費用だというふうにその、まあ、基本ラインを決めたということの前に言ってくれないと、そういうその原価償却費を別立てにするということがあったとすると、あの自分たちはこういうやり方をしているのだから、とても不利益が発生すると。だから合理的でないから原価償却費っていうのを安直に制御不能費用にしないようにというような文脈で出てくるんだとすれば、そのタイミングとしては正しいんだと思うんですけど、でもその相違機能をするっていうタイミングではなく、それが終わった後で後出しのように出てくるというようなことっていうのも考慮してくれということで、私は言ったつもりでした。さて、今回のことでもう確実に明らかになったのは、原価償却費っていうのは普通に考えればもう変えようがないじゃないかっていうのに対して、資産っていうのを例えばその子会社で仮になかったとしても他の会社っていうのに売却し、それをその必要なものであるからリースバックするとかっていう、そういうような格好によってひょっとしたら効率化できるかもしれないっていう具体的な事例っていうのを出していただいたということだと思います。で、これは他のあらゆる資産についても同じことが言えるわけで、それはその外に出すのが正しいって言ってるわけではなく、外に出せば必ず効率化するっていうわけではなく、むしろ外に出してもニュートラルになるか、あるいはそのコストがむしろ上がってしまうというようなケースっていうのは非常に多くあるので、まあ、だからそういうことはそのコスト削減という観点からしないっていう意思決定をするっていうのは合理的だと思いますが、しかし、そういう意味ではそのコストっていうのは全く変えられないものではないのだということが、これ以上ないほど明らかに示されたということだと思います。にもかかわらず、もしこれをその、第二規制期間にもわたってその制御不能用費用だっていうふうに位置づけ続けるということがあったとして、もしそんなことになったとして今回だけ補正するって、これは一体どういう発想なのかということが問われることになると思います。もし今回このような補正っていうのをしてにもかかわらず、第二規制期間においては基本的に検討はしたけど見直しはしないなどというようなことになったとするならば、そのデコボコがあるというところのボコのところだけは埋めてあげるけれど、デコのところについてはそのまま放置して、基本的にその、事業者に都合のいい改定だけするのだというふうに消費者に誤認されてしまうのではないかということをとても恐れています。第二規制期間については、ここで今コミットすることがとても難しいということは十分分かっていますが、しかし少なくとも通信周りに関してはこれだけ大きな問題というのが、次の議題のところでもそうなんですが、いろんな形で出てきてとても不透明になっているということからすれば、少なくとも最小でもその通信周りのところは原価償却費も含めて全部別立てでくくり出して、ここで比較するということをするっていうのはミニマルだと思います。で、もちろんやり方としては原価償却費っていうのも全体として制御不能費用としては見ないというようなやり方もありえるし、逆にまあ原則としてはそうだけれど、今回明らかになったようなところだけは別立てにするいうこともあり得ると思いますが、それ、その今言った最小っていうようなところについてもやらないということだとすると、これはもうひどい裏切りなのではないかというふうに思います。なんでしつこく言っているか、なんでスライド11だけで満足しないのかというと、これ一旦その増額を勝ち取ったら、勝ち取った後ではその自分たちはそういうつもりではなかったということをまた事業者が言い出して、それで、またそのこの時点ではこう打ち出していた改革っていうのが後退してしまうというようなこと、自分たちはそんなことは言っていないということを、その議論をしている場ではなく、その議論が決着しちゃった後で出てくるということは今までもずっと繰り返されている
ということだと思います。で、最小限でもそのような改革はするし、場合によっては、その、減価償却費はもう全部制御不用費の用途は見ないというようなことっていうのもあり得ることとして、今後議論すると。それで、現時点では予想できないような不都合っていうのが出てきたらまた変わるっていうことはあると思いますが、現時点で予想されるもの以上のものが出てこないのであれば、基本的にその方向でいくっていうようなことがないのにもかかわらず、今回の措置だけ安直に認めてしまうということをしても本当にいいのかということはとても疑問に思っています。特に事業者の方が参加しておられるので、そのような見直しは困るっていう意見が噴出するようであれば、その私はその今回 の、 その、提案っていうのはにわかにはその納得しかねるし、それから、事業者の方も今言わないのに後から言うなんていうようなことっていうのは、そのまた後出しじゃんけんだって当然非難されるということになると思うので、もし本当にそういう懸念があるのだとすると、今言っていただくということ、それでそれも踏まえて本当にこの事務局間を認めるかどうかということをきちんと議論すべきだというふうに思います。次、資料4の方に関してです。で、これも通信周りで、私、関西電力の説明にあんまり納得しなかったんですけど、まず納得した点っていうのは、これは必要なことだと、合理的な投資だと。だから、これが査定によってできなくなるというのはとてもまずいということは、この説明で納得しました。で、とても良い取り組みをしていただいているということなので、むしろ後押ししなければいけないことだと思います。ただ事務局の説明を聞いていると、他の会社は、もっと先行してやっていたのではないかというようなこと、関西電力の方がそのメタルをいつまでも使い続けていて、だからこんなに遅れたのかという、そういうふうにもその聞こえたということなんですけれど、もしそうだとすると、先ほどの前半の議論じゃないんですけど、減価償却費だとかっていうのは十分な投資をしていなかったベースでの、減価償却費まで、あるいはいろんなコスト、当然伴うコストっていうのは初期にいっぱいかかるわけですけど、そういうのコストっていうのも含めて、関電の方がこの改革の結果低くなっていたって、そういうふうに出してるんじゃないのかっていう、そういうその疑いっていうのがあって、それでこの、このなんていうのか、そのここだけ特別遅れたわけではなく、だからここだけ特別そのかかっているわけではなく、その他の会社にないような非常に優れたことをやろうとしている、だからコストが膨らんでいるんだというような説明であれば、当然に受け入れるべきだと思うんですけれど、そのあたりの説明っていうのがちゃんとされたのかどうかっていうのは、私にはちょっとよく分かりませんでした。もし追加の説明があったらぜひお願いします。以上です。ありがとうございました。前半の問題もこう事務局ですよね。はいはい、で、基本的に事務局はどういうふうに考えていらっしゃるかということを、もうちょっとそれこそ丁寧にご説明いただくというようなことかと思いますけど、お願いします。事務局としては、第二期席期間の前にきちんとこう議論していきたいとは思っているんですけれども、松村先生からのご指摘もありますので、お伺いしている中で思いますのは、今回の審査で、いろいろ今後第二期席期間に向けて、議論しなければいけないというような、論点が出てきましたので、これも含めてこの議論が終わる前に一覧表みたいにしてですね、示して、これが宿題になってますということをご提示するというのがいいのかなと思いました。で、それをそのきちんと事務局の方で、第2期生期間前までに議論するということで、こう書いてるから、書いてるだけで検討しないということは避けたいというふうに、私も思います。松村先生、いかがですかね。事業者の方にもぜひご意見を伺いたいんですけれど、それに対して強い反対があるということで、その結果として改革が進まないっていう見通しがあるとするならば、今のものは文字通り本当に検討はするけどしないっていうことになりかねないと思います。この点については確認することはできないでしょうか。おそらく事業者の方反対する人いないと思いますけど、事業者の方いかがですか、今のご質問について。
に手が上がらないんですけど、これちょっと事務局と私は話させていただいたんですけど、減価償却費等について制御不能だっていうことにしてしまうと、まあ、要するにあれですよね、事業者の選択としてバランスシートに載せるか載せないかっていうところでね、かなり制約を受けちゃうっていうことなんですよね。で、今回の、関連さんの話みたいに、それを少し要するに資産のとしての費用の見積もりと、それからオペックスとしての費用の見積もりっていうのをね、こう事業者としてはこう選択できた方がいいはずなんですよ、本当は。でそれで最適化っていうか、費用の最小化を図るっていうのは基本的なスタンスじゃないかと私は思っていまして、ですから、どれについてどうだっていうことについて、丁寧に、それこそ丁寧に議論をして、で次の規制期間までにね、やっていくと。で、今回の通信の話は、まあ、松本先生おっしゃるように、代表的なものになる可能性はあるということだと思いますけれども、そんなふうに理解をしておりますけれども、いかがでしょうかね。ありがとうございました。納得しました。はい、ありがとうございます。それで、じゃあ、資料4については、関西電力さんの追加ご説明といただけますでしょうか。関西電力総配電の角浦と申します。はい、出ました。お願いいたします。はい。説明補助者として参加させていただいております。弊社の光ファイバーの整備についてのご指摘だと理解しておりますが、他社様との対比で、私どもの その光ファイバーの整備計画が、どの程度、まあ、進んでいるものなのか、劣行しているものなのかという評価を、したことが、正直ございませんので、ただいまのご指摘に対しては、ちょっと、弊社としてはちょっとお答えしかねるなというところではございます。ああ、なるほど。ということなんですが、いかがですか、松本先生。はい、わかりました。そうだとすると、全額本当に認めるのがいいのかどうかっていうのは、もう少し丁寧に議論しなければいけないような、気がします。これが、著しく劣後しているとしても、まあ、追いつくための投資はしなければいけないというのは確かにその通りで、この投資自体は絶対に認めるべきだと思うんですけれど、そうすると他のコストの比較っていうようなところで、今まで劣後していたのだとすれば、その分コストは低くて当たり前だという、それまでのコストに引きずられる、例えば減価償却費のような類のものだとか、そういうようなものは低くて当然だということになるんだろうと思うんですけれど、そこについてもう少し検討しなければいけないんじゃないでしょうか。なるほど、はい。というご意見ということでよろしいでしょうかね。それも事務局の方で受け取っていただくということですかね。ありがとうございます。よろしいですかね。それでは他のご意見いかがですか。北本委員どうぞ。はい、ありがとうございます。今の松村委員の意見近いんですけれども、今後次世代投資 このシステム関連については、例えばスライド20で、投資自体を やらなければいけないことはぜひ進めていただきたいと思うんですけど、この投資費用全期間の総額にもかなり差がありまして、また規制期間の見積もり金額も、その割合が、変わってきていますと。おそらく、今説明の中にあった既存設備の状況、これまで、いくら投資しているかということと、いつ実施するか、これからですね、いつ実施するか、さらに求める機能、設定している機能の違いがあると思います。この結論は、便益を下回って、便益が上回っているので問題ないという結論なんですけれども、もう少しその、既存設備の状況、すなわち、減価償却費でいくら入っているかという比較、工事時期がいつなのか、そして、他社と取り組みが違うという説明なんですけど、どういった機能を設定して、この、投資額を決定しているかという、その機能面を、まず比較した上でないと、まあ、将来追加で、これが必要になってくると。いう見積もりが出てくるのであれば、それも理解しておく必要があると思います。というので、このノーファームに関することも同じですし、最後の、関連さんから説明があった高度化光タウンについても同じ、整理をした方がいいのではないかと思います。以上です。はい、ありがとうございました。そういったご意見ということでよろしいですかね。他にいかがでしょう。
特によろしゅうございますかね。それでは、まず資料3、議題1の方は、先ほどの事務局の確認を前提としてですね、皆さん、寺町さん、あれですか、ご説明。すいません、寺町です。資料3に関して、ご発言いただきたいと思います。私どもからの、申し出 の件につきまして、貴重なお時間を割いていただいて、ご議論いただきまして、改めて感謝申し上げます。今回の結果につきましては、厳しい内容かなというふうな気もいたしますが、時間的な制約もある中で、対応可能な範囲で、通信費用全体の評価をいただいたものとして、結果については真摯に受け止めて、今後の対応を検討してまいりたいと思っております。一方、今日ご議論ございましたが、本件のような業務移管、設備移管に起因して会計整理が各社で異なる場合の査定のあり方につきましては、より適切な検証方法を確立することが重要だというふうに認識してございます。事務局資料の方にもございます通り、第二規制期間に向けて検討を深めていただきたく、事業者としても必要な対応をしてまいりますので、何卒よろしくお願い申し上げます。以上でございます。ありがとうございました。そういうご要望ということでよろしいですかね。それでは第一の議題については、いくつかの前提もありますけれども、今おっしゃったような丁寧な対応をこれからして、第二規制期間に向けて、検討するということを含めてですね、お認めいただいたということにさせていただきます。それから、次世代投資の費用の検証については、いくつかご意見が最終的に出ましたので、その点を踏まえて、基本的にはこういう形で進めていただくということでよろしいかと思います。ありがとうございました。それではですね、進めさせていただきますが、次は、議題の3ですね。その他費用の検証結果について、それから、議題の4ですね。キャペックス関係ですね。これについて、まとめて議論したいと思います。まずは資料5についてご説明いただきたいと。よろしくお願いします。はい、それでは、資料5につきまして、事務局からご説明いたします。2ページ目ですけれども、本日の検証内容ですけれども、その他費用のうちの修繕費についての追加検証実行、それから託送料については前回、先週の専門会合で議論になりましたので、引き続きの検証結果につきましてご報告いたします。3ページですけれども、修繕費についてです。で、本日の検証では、以前、委員の先生方からご指摘いただいた、修繕費の合計額と、この帳簿価格の比較をまず行いまして、総括的な分析を行った上で、それぞれの論点について、議論させていただきたいと思っております。まず4ページ下でそういう検証を行っております。5ページに書いてございますが、今回行ったのは経年比較、それから10社比較であります。で、経年比較につきましては次のページでご説明しますが、10社比較については、ここに掲げられているような平均値がございまして、それの平均に比べて、大きい、小さいなどを見ていくと、こういう手法を取りました。で、その結果が6ページですけれども、赤になっているところ、修繕比率が参照期間と規制期間、両方2箇所ついているところは、増加率が多かったというところであり、その規制期間のところだけ赤がついているのは、他と比較して、その比率が高かったと、10社平均より高いところというところで色付けをしております。で、8ページに飛んでいただきまして、でそれで、それぞれ、この増えているところにつきまして、事務局において、細かく見た結果でございます。で、増減要因が、事務局が気づいたところというところで、さらに検証が必要なところは、赤字にしております。で、9ページのところ、熟者比較のところも、ちょっと赤字にしているところは検証しますし、赤字になっていないところについても後ほどご説明をいたします。それで、10ページ以降が塗装費の検証になります。で、11ページですが、塗装費、以前ここについてきちんとチェックしますと申し上げましたけれども、
まずその鉄塔の基数が、まあ、各社、面積が増えているということをご説明し、その妥当性について確認いただくとともに、その鉄塔基数やぬる面積で、この塗装費を割ると単価が出ますので、その単価が妥当なものかというところについてご議論いただきます。2ページ目を見ますと、大体各社ともですね、塗る鉄塔基数、塗装対象の鉄塔基数が増えていまして、それに伴ってこう塗る面積も増えてます。増えたり減ったりしております。で、北海道電力、それから東京電力バイオリッド、それから九州電力送配電、まあ、こうした会社のその対象基数が増えております。で、まあ、こうしたところについては、その鉄塔の期待年数を延長したと。で、九州電力においても、2020年年度から塗装による延命化可能な設備については、その鉄塔の期待年数を延長したということで、建て替えよりも塗装するということにしたと。まあ、全体のコストとしては抑制できているのではないかと考えますので、この対象基数の増加自体は、合理性があるものと考えております。で、13ページは、鉄塔の記載、期待年数の一覧表になっております。また、この塗装周期というのも書かせていただいております。沖縄電力のように、塩害が、懸念されるところは、5年、8年という短いスパンで、塗り直しが必要ということで、あります。で、14ページは、面積を割り出すために、この電圧ごとにですね、この奇数を、塗る奇数を出していただきまして、で、面積を掛け合わせて対象面積を計算しているというものであります。で、そういう資料が16、17ページまで続きます。で、18ページに、この各社からお話のあった、この費用増加要因について、それぞれ個別に定性的に書いております。定性的に書いておりますが、19ページが、この費用を塗る面積で割った単価でございます。単価を見ますと、まあ、なるべく表側を合わせるために、まあ、この調整はしているんですけれども、この塗装単価にして、資材費、請負費、素地調整費、養生費等々を調整した単価ですが、ばらつきがございます。安いところですと D 社で3491円で、高いところだと F 社で9777円となっております。で、このうち事務局としては、C 社に着目しまして、で C 社は、1回乗ると40年間持つというご説明をいただいております。で、5300円と、その安い方から数えて4番目ということになっております。で、40年持つということでありますので、C 社の単価を基準としまして、C 社の単価よりも高い事業者については、C 社単価に揃えていただくということが妥当ではないかと考えております。22ページは、この塗装費以降は、塗装費以外で修繕費の関係で、各社のこの増額要因をチェックしたものです。特定のいくつかの会社につきまして、先ほど割り出されたような方法で抽出し、かつ、まあ、各社からもここは、妥当性があるんじゃないですかとご相談をいただいたようなところについて、事務局の方でも調べたものであります。で、まず東北電力ネットワークの配電関係ですが、24ページで、保守保安業務の委託が増えるということで、2億円増加しますということですが、まあ、これは、トータルコストを削減するということでありますので、まあ、基本的には修繕費に入れるということは問題ないのではないかと思っております。それから25ページですが、この変電関係で、ちょっと雨漏りをしているところがあるということですが、このちょっと26ページを見ますと、まあ、ほとんどのものは、大丈夫なんですけども、赤の50棟については、まあ、漏水が出てくる可能性が高い。で、黄色のところは、リスクがあるというような話であります。
で、それで、25ページに戻っていただきまして、東北電力の増分12億円を調べたところ、まずその見積もり間違いがあったんで5000万円、減らしていただいて、で、そのうち、この漏水工事について、丸2の1行目ですけれども、まあ、回収が必要なものが、確かにあるということで、まあ、これは、妥当ですと、6.2 億円は入れますが、その後の、6.2 億円の計上があったわけですけれども、これに関しまして、このリスクがあると判定されただけで、まあ、必ずリスクが高いと必ずしもなってないものにつきましては、まあ、今回の計上には入れないということで、過去平均を参照して 2.1 億円まで、認めることが妥当ではないかと考えております。ということで、4.2 億円の減額査定というふうに考えております。で、27ページ、東京電力パワーグリッドの関係ですけれども、変電設備で、増加しておりまして、この検証をしますと、28ページで、まず誤計上が判明しましたということで、3.5 億円減額、それから修繕工事についてのその見積もりが、まあ、若干その、甘いのではないかというのが事務局の考えでして、過去実績に基づいて、載せた方がいいのではないかということで、700万円の減額ということにしております。29ページ、北陸電力送配電につきましては、引き込み線のヒューズの関係がありまして、これを全数取り返したいと。で、これを30ページですが、各社に聞きますと、必ずしも他の会社さんは北陸電力のように、北陸電力送配電のように、全数取り替えということを考えられてないんですけれども、まあ、でもよくよく聞きますと、各社その、この電線ヒューズが、溶断したことで、家の中が停電になる、ビルの中が停電になるというのは、東北でも年間4500件発生していると。こういうことでございます。で、北陸は、電力送配電ですと、2021年度ですと、6274件発生していると。で、まあ、お客様が、その、年間ですけど、家の中が停電になるというのも、まあ、あまりそのサービスとして良くないということで、この取り替え費用については認めることが妥当ではないかと考えております。で、31ページですけれども、四国電力送配電、で、こちらは、送電部門で、この9億円設備取り替えが増えていると。で、事務局として考えましたのは、この予備管路っていうものがですね、これも修繕するということで、32ページで、まあ、他の会社さんにも予備管路 その修繕ってするものかと聞きましたら、予備管路はあるんですけど修繕はしてませんとか修繕費は計上してませんというお話でしたので、これは、ちょっとその費用さんには認めないという言葉だとではないか。ただ、ひび割れだとかそういうのがあるものは労働の関係とかはこういうのは必要だといって修繕は認めるということにしております。で、34ページで九州電力送配電から CV ケーブルにつきまして、これは変電の保安対策あるですけれども CV ケーブルをどんどん交換したいんですということで7億円の増加が見られまして、ここについて事務局で確認しました。で、まあ、35ページで、まあ、他の会社さんは、この九州電力のように35年で一律交換ということはしてないと、ちゃんと劣化診断をしてやってますということなんですが、九州電力に、送配電によりますと、劣化診断もお金がかかるのでと。そういうことをやっていくと、もう取り替えてしまった方が安いというのが、九州電力送配電の考えですということでしたので、まあ、その説明に妥当性があるということで、考えまして、この65組しか今まで変えてなかったのを200組、変えていきますということを、もう良いと思っております。37ページは沖縄電力ですけれども、蓄電池の触媒線を取り替えたいと、今まで9年で取り替えていて、使えるだけ使いたいと思ったんだけれども、まあ、その
抜けとかが発生するのでメーカー推奨の5年の取り替えに戻したいということで1000万円の費用増加とで、38ページですが、まあ、それは、まあ、理由があるということで、増額も致し方なしと考えておりますということで、40ページで、このルール、ちょっと細かな点まで含めて説明しましたけれども、修繕費については、基本は、キャペックスの修繕費、使用設備における査定率を乗じた額を基本とすると、した方で、その、合理的な説明がされた費用は、まあ、算定が認められているということですので、先ほどご説明した内容の中で、妥当だと判断したものについては、認定式に算定するということで、良いのではないかと考えております。で、まあ、今回の検証結果を踏まえて、費用全体の妥当性について検証するということで、したいと思っております。で続きまして41ページが、先週の議論の、続きであります。各総量のうち、41ページですが、電源開発ネットワーク向け宅送料について、効率化係数の適用等については合意されましたけれども、事業報酬率について検討継続ということになりました。で事務局において、整理を実施しましたので、それについてご議論いただきたいと考えております。で43ページ以下は前回の資料ですが、44ページのこの事業報酬率の考え方で前回、一般送配電事業者における事業報酬率と電源開発における事業報酬率、これを、の中間値として 2.2% を提示しましたが、これについて、電源、親会社の電源開発の事業報酬率を使うというのは良くないのではないかとこういうご指摘をいただいたところです。でその後、いろんな検討事務局においても行いまして、まあ、例えばそのこの一般送配電事業者 その事業のポートフォリオとその電源開発ネットワークの事業のポートフォリオを比較してベータ値を修正するとかですね、そういうこともやってみました。試みてみましたし、あとこれは電源開発の方から今日お話がありましたけれども、電源開発ネットワークもいろいろ調べてみたら、そのインフラ会社のそのベータ値っていうのは、この電源開発の親会社のベータ値と似ているんですというようなお話もありました。まあ、そういういろんなお話はありましたが、47ページが、院の先生方ともいろいろご相談したところもございますが、47ページが事務局案でして、この一般送配電事業者の事業報酬率が、検証前に、この今回の一連の検証前に 1.9% だったものが 1.5% になったと。でそれで、その今、フラット型契約のこの事業報酬率は 3% ですので、同じように 21% 減を適用すると 2.37% になると。で、フラット型契約というのは、その運転開始時の原価総額を制約、定量金制であると、まあ、こういうことの特殊性もありますので、こういうその、21% 減という案がまあシンプルではないかと考えるに至りました。で、母価低減型契約については、まあ、経年による母価の低減を反映させる変動料金制ということでありまして、まあ、その事業報酬率は 1.9% と算定されていますので、これは 2.37% 下回っていることを考慮して据え置きとすると。でそれで、またフラット型契約の中でもごくごく一部その 3.0% でないものありますけれども、これは、ちょっと米のところにありますけれども、これは、据え置きといいますか、これも、まあ、下がっているということで、あ、これも据え置きと、でこういうふうな案を、やりますと相対で、フラット型契約と母価低減契約の全体で言いますと 2.76% のものが 2.27% になると、まあ、こういう計算になります。
こういう案でいかがでしょうかというご相談です。で、最後その他ですけれども、この、まず49ページで離島ユニバーサル費用の関係で、東北電力ネットワークから、他社購入電力量、要はフィット買取分を考えていませんでしたということでありまして、これは修正いただいて差し支えないと考えております。それから50ページ、支障国伐採委託費ですけれども、キャペックスの使用設備における査定率を常時多額を基本とし、さらに個別の増加要因に対する検証事項について説明を求めて妥当性を検証するということでありますけれども、これも復活接種を希望される方がいらっしゃいましたら、次回以降、この、増加要因の検証を行うということにしたいと考えております。資料5については、以上です。はい、ありがとうございました。それでは続いてですね、資料のこれ6になりますかね、これをご説明いただきましょうかね。その後で、一般、本議題については、一般総配で入院者からご説明ということがありますので、事務局の説明、資料説明と合わせて説明をしていただくということだと思います。その後質疑にしたいと思います。じゃあよろしくお願いします。資料6は、キャペックスの関係です。で、このキャペックスのうちの特に投資量の関係であります。で、2ページ目ですけれども、このキャペックスにつきましては、この2つ目のコツですが、審査要領等におきまして、投資量と投資単価に分解すると、で投資単価については、統計査定ということで、いろいろすでにご議論いただいております。投資量につきましては、投資目的の妥当性、投資時期の妥当性、投資量の妥当性ということで、これは、各社から工事検明書を出していただきまして、綿密に今ヒアリングを行ってきております。で、次回以降ご議論いただきたいと考えておりますけれども、関連しまして、この施工力については、3つ目のことですけれども、委員の先生方からご指摘もいただいておりますし、次のページ以降に書いてあるその審査要領においても実現可能性をチェックするというふうになっております。ということで、それで3ページですけれども、本日の検証内容ということで、投資量に対する施工力の妥当性について、事務局でもヒアリングを行いましたし、チェックもしましたが、一部の点につきましては、各事業者からご説明いただきたいと考えております。で、事務局の検証ですが、主要9品目について行ったところであります。で、その結果ですが、8ページに飛んでいただきまして、各社ヒアリングしますと、各社とも第一規制機関における投資量に対する施工力が確保しているというご説明でありました。各社おかん、その根拠は異なってまして、その中部沖縄、中部電力パワーグリッドと沖縄電力につきましては、過去の投資量により過去施工可能な投資量を推定しました。で、東北、東京、北陸、中国、九州につきましては、その電工人員数、請負工事数等で施工力を想定しました。それから北海道、関西、四国につきましては工事会社にヒアリングをしましたということで、施工力は大丈夫ですというお話をいただいたところです。で、他方で事務局で、表などを作りますと、主要規品目について参照機関と第一規制機関の間で、参照機関の過去最大実績、最大過去実績を超えて、計画を策定している品目が存在しました。ということで、ちょっとこれその結果をお見せしますが、それを中心に各社から投資量に対する施工力確保の考え方を聴取してはどうかと考えております。で、9ページ目が、この表でございまして、このマイナスといいますか、バーがついているものが、この過去最大実績を最大過去実績を超えて投資を計画されている会社であります。で、10ページは先ほど申し上げた、この施工力は大丈夫ですと考える根拠であります。
で11ページ以降は、各社の投資用ですが、この10社合計の数字について事務局からご説明します。12ページ、鉄塔につきましては、これは、過去5年間、の平均が例えば、1200基であったら、10社合計で2027年には1824基建設するということになっております。13ページ、送電線、これも過去平均が1437であれば、キロメートルであれば、2027年は2200キロを作るということになっています。14ページ、地中送電ケーブルですが、過去平均が416キロメートルとすると、これは2024年ですが、590キロを作るということになっています。ということで、この送電部門は、こういうこの過去実績を超えるものが多くなっております。で、それに比べると、この変圧器などは過去実績を上回るものがあまりあります。10社合計ではないですし、遮断器も大体収まっておりますし、17ページ、コンクリート柱、こちらはわずかに過去実績を超えていますし、18ページ、配電線、これはちょっとわずかというよりはもうちょっと増えていますけれども、増えていますが、19ページ、地中配電ケーブル、これもわずかに増えていて、20ページ、通常変圧器は、むしろ下がってきていると。ですので、その送電線が、かなり飛び出していて、で変電部門は、10社合計ということで見ますと、大体過去実績の中に収まっていると。で配電部門については、若干飛び出ているところがあるというのが全体的な傾向でございますけれども、これを踏まえて、各社から補足説明をいただければなというふうに思っております。事務局からは以上です。はい、ありがとうございました。それでは各社にお願いしますが、その前にアネインビデオがオンになっておりますが、大丈夫ですか？気をつけていただかないと全部見えちゃうということです。失礼しました。失礼しました。それではまずは北海道電力の北田様ですね、お願いいたします。はい、北海道電力ネットワークの宮下でございます。音声は聞こえてますでしょうか？はい、聞こえております。それでは、投資量に対する施行力の妥当性についてご説明させていただきます。資料 6-1 の、2シート目をご覧いただきたいと思います。こちらでは事業計画における施行力の考え方を示しております。第一期設計間の施行力につきましては、地域の協力会社に聞き取りを行いまして、過去と同程度の施行力の確保が可能であると確認しております。また規制機関における施行力の妥当性につきましては、協力会社からの聞き取り内容をもとに、送電、変電、配電といった工事別の施行力や各設備の工事量を踏まえた施行力のシフト、融通等についても勘案した結果、各表に示しております第一規制機関の投資量につきましては施行可能であると確認しております。以降、第一規制機関の計画値が過去5年間の実績を上回っている設備につきまして個別にご説明させていただきます。4シート目をご確認いただきます。こちら額送電線になります。額送電線、はい、4スライド目をご覧いただきたいと思います。はい、こちら額送電線になっております。額送電線については2027年度の投資量が過去実績を直下しております。2027年度は大型プロジェクトである新進北本工事の陸上部の送電線98キロメートルございますけれども、こちらが竣工予定となっておりまして、物量が急増します。説明文の米印の2行目に記載しておりますけれども、当該送電線の工事につきましては、季節の新北本の鉄塔に送電線を転架するため、鉄塔の新設といったものが不要でございます。そのため鉄塔の施工力を送電線にシフトするなど、送電全体での工事量を踏まえますと、施工力については問題ないというふうに考えております。5シート目をご覧いただきたいと思います。地中送電ケーブルです。
地中送電ケーブルにつきましても2027年度の投資量が最大となっております。こちらも学区送電線と同様に新進北本工事の海底部のケーブル 24km が竣工することによるものですけれども、こちらに関しましてはケーブルメーカーが施工を行うということになっておりますので、当社としての施工力の問題は発生しないものと考えております。次、6シート目をご覧いただきたいと思います。こちら、変圧器になります。変圧器につきましては23年度から25年度の投資量が増加しております。これは処理期限が決められております PCB 含有機器の更新によるものでございますけれども、変電全体で工事量の調整を行うことで当該3カ年間の工事については実施が可能であるというふうに考えております。続きまして8シート目と9シート目になります。まず8シート目をご覧いただきたいと思います。8シート目はコンクリート柱、それから9シート目をちょっとご覧いただきますと、こちらは学配電線となります。ともに高経年化設備の増加に伴いまして投資量が過去実績を超過しておりますけれども、後ほど出てきます第一期生期間中の投資量が減少します中上変圧器、こちらの方から施工力をシフトすることなどによりまして、コンクリート柱、学配電線の施工力については問題ないものというふうに考えてございます。それから10シート目をご覧いただきたいと思います。これは配電地中ケーブルとなっています。配電地中ケーブルにつきましては無電柱化工事の増加によりまして投資量が過去実績を超過して推移しておりますけれども、こちらの方につきましては協力会社の聞き取りなどによりまして施工力面での制約はないというふうに回答いただいておりまして工事の実施は可能だというふうに考えております。最後に12シート目をご覧いただきたいと思います。こちらは施工力の維持確保に向けた当社の取り組みとなっております。弊社では協力会社とも連携した上で将来に向けた施工力の維持確保に向けましてアクションプランを策定し、これに基づく取り組みを進めております。具体的な取り組み項目は記載の通りでございますけれども、時間の関係で説明は割愛いたしますが、弊社はこうした取り組みを通じまして将来的な施工力の維持確保を図ってまいりたいというふうに考えてございます。ご説明以上となります。はい、ありがとうございました。それでは続いて東北電力ネットワークの目黒様お願いします。はい、東北ネットワークの目黒です。聞こえますでしょうか。聞こえております。はい、資料 6-2、2ページ目をご覧ください。当社では設備部門ごとに、施工力を評価しており、表のようにですね、送電配電工事では電工人員をもとに想定した施工力の範囲内で、工事ができるかを判断しており、その時は主要品に加えその他の品目等の要素もすべて考慮しています。なお、送電変電工事には竣工に長期を要する基幹系統工事などもありますので、事務局側の資料とは数字が異なりますけれども竣工ベースの投資量ではなく、実際に工事を行う実施工ベースでの投資量で施工力を確認しています。3ページです。送電では電工人員数をベースに休日等を考慮して施工力上限を600人日と設定しています。各工事量から稼働人員を積み上げて、計画を調整した結果第一規制機関では次世代設備を形成する連携線機関系統などの拡充工事が増加するものの、施工力の範囲内で施工可能です。4ページです。変電人員はほぼ横ばいで、施工力不足は現時点で顕在化していないため過去の請負工事費をもとに評価を行っています。施工力の上限は過去 10年間で最も高かった2017年の60億円ですが第一規制期間は上限の範囲内です。5ページです。配電は人員数や稼働日数などから算出する施工力と将来計画の工事量を比較することで評価しており工事量は施工力の範囲内です。なお配電の電工人員数は減少傾向でしたが掘削作業をですね土工に発注するなど施工力確保の取り組みを進めて第一規制期間を横ばいを想定しています。6ページです。
系統増強や経年化対策などですね、工事量が増加見込みの中で、電工作業員の施工力の維持確保が課題と考えています。こうした状況からですね、当社では左下のような業界 PR パンフレットの作成や、中に記したですね、休日確保などの作業環境の改善を図っています。その結果、右下のように2017年度以降減少に歯止めがかかり、取り組みによる一定の効果が得られています。同様の取り組みは変電・配電でも実施しています。説明は以上です。ありがとうございます。それでは続いて東京電力ネットワークの鈴木様お願いいたします。あ、失礼、東京電力パワーグリッドの鈴木様、大変失礼いたしました。いえ、鈴木ですけれども、聞こえておりますでしょうか。はい、聞こえております。あ、はい、では資料3について説明します。スライド1を投影してください。こちらのまず表をご覧いただきたいんですけれども、主要9品目それぞれについて保有成功力の評価をした結果となっております。丸がついている3品目ですね、こちらにつきましては投資量が最大過去実績の範囲内でございまして、かつ工事力が充足しているということがもう確認済みでございます。でそれから横棒の6品目ですね、こちらにつきましては投資量が過去最大実績を超過するものの、工事会社各社に対するヒアリングの結果ですとか、工事会社各社との共同改善によります生産性の向上施策の導入ですとかということで、工事力の充足不足をカバーするということを確認しております。でこの横棒の6品目についてなんですが、大きな括りとしましては鉄塔ですとか送電線地中ケーブル遮断機という送変電設備、それから配電線、配電の地中ケーブルっていう配電設備っていう送変電と配電の2つに類型化されるということで、この2つについて3点根拠を代表として説明申し上げます。次にスライド2をご覧ください。はい、まずは送変電設備を代表して鉄塔の説明になりますね。施工力の考え方につきましては、上の段の表ですね、施工量確保の考え方ということで、算定式としましては作業員数、稼働日、それから1設備あたりの必要な人数イコール保有施工力という考えで見積もっておりまして、対話を通した工事会社さんとの工事会社からの聞き取り結果ですね、それぞれのパラメータについてましては要因数ですとか過去実績、まあ、これらファクトに基づいた算定を行っておりまして、その結果一番下のそうですね、このページの一番下になりますけれども、施工力評価ということで物量であります過去最大340基の実績に対しまして、想定施工力については401基を有するということを確認しております。同じ類型としました送電線ですとか地中ケーブル遮断機につきましても同様な評価を行っておりまして、工事力を有することを確認しているということです。また必要な工事力が超過している部分につきましては、スライド12になりますけれども、電動ガス線機の導入ですとかケーブル施設の新工法ですね、まあ、こういった生産性向上施策を導入することによりまして不足をカバーするということで考えております。ですいません、ページ6スライドに戻っていただきまして、次に配電設備の話になります。配電設備 の, 施工力確保の考え方につきましては、送変電設備の設備単位による施工力評価とは異なりまして、配電工事全体の工事量を3つの工種に分けて評価しております。それが下の表の送電、失礼しました、県中電工地中というような括りになるわけですけれども、これはですね、まあ、それぞれ実際の稼働する作業員数、稼働日、1日あたり の, 施工量、生産性になりますね、を掛け合わせて実際の保有力を、保
保有施行力を確認するというプロセスを取っておりまして、先ほどの総変電と同じように一番下の表をご覧いただきますと、過去最大の施行力に対して我々の保有施行力というものは充足しているというように考えております。で、12スライド目に行きまして、はい、はい、先ほども登場しましたけれども、病院数を工事会社との対話を通して確認するとともに、共同改善によってですね、ここに表示しているような新規工法を適用して生産性をさらに向上して確実に計画した工事を達成するということに取り組んでまいりたいと思います。以上です。はい、ありがとうございました。で、中部電力パワーグリッドの山本様にお願いいたします。よろしくお願いいたします。はい、山本です。聞こえておりますでしょうか。聞こえております。はい、じゃあよろしくお願いします。次のページお願いいたします。はい、当社では第一規制期間の投資量については過去の投資量により施工可能な物量というのを推定しておりまして、規制期間の投資量をその範囲内に収まるように工事を計画しております。事務局さんの方にはうまく伝えられていなかったみたいですけども、この際にはですね、管内管外の施工業者さんに対しても長期の物量というのを示して、個別に聞き取りを行うなどしてですね、過去と同程度の施工量がおおむね確保できるということを確認しております。次のページお願いいたします。はい、今回整理いただいた事務局の資料を拝見すると、当社の場合は鉄塔と送電線の工事において将来の計画が過去の実績を超えているということになっています。左のこのスライドの左を見ていただきますと、超えているということが見て取れるんですけれども、これは竣工ベースの数字になっておりまして、実際はですね、1軒目1線路、送電線1線路の中で、複数の鉄塔や送電線を建設するわけですけれども、工事は順次行ってまいります。一方で竣工はその運転開始時、通電時に一度に竣工いたしますので、その年度だけ、数字が立ってしまうということでございます。特にその大規模な工事が完工いたしますと、竣工のベースの数字というのは大きくなります。それに対して右側の方ではですね、工事ベースの数字を示しております。これを見ていただきますと、第一規制期間における工事の基数はおおむね資金の最大工事基数の範囲内に収まってますので、十分に施工可能な物量だというふうに考えております。次のページをお願いいたします。中長期の施工力の低下の対応というのは、業界全体としての喫緊の課題でございますが、将来的な施工力の維持確保に向けまして、さまざまな取り組みを行っているところでございます。現時点でなかなか大きな成果が上がっている状況ではございませんけれども、引き続きさまざまな取り組みをしてまいりたいというふうに考えております。私からの説明は以上になります。はい、ありがとうございました。それでは続いて、北陸電力送配電、石丸様。お願いいたします。はい、北陸電力送配電の石丸でございます。聞こえておりますでしょうか。聞こえていますけど若干不安定かもしれません。その場合には申し上げます。はい、できるだけ大きな声でお話します。はい、弊社の、施工力についてご説明いたします。右肩1スライドをご覧ください。弊社においては設備工事の種別ごとに、施工力を確認しておりますので順次ご説明してまいります。このスライドは、学区送電線の設備工事における施工力でございます。左側中ほどの棒グラフをご覧ください。このグラフは、管内の、河川電工の、施工力について、縦軸、延べ任日ということで年間の稼働任日で表示した施工力のグラフでございます。2018年が可燃度最大でございまして7万5000任日実績がございますが、規制期間におきましてはそれよりも少ない施工力がのみ必要となりますので、現行施工力を維持していくことでこれらの工事は実現可能というふうに考えております。なおですね、右側の点線の囲みの中のグラフですが、こちらが近年の河川電工の従事者数、それと離職率のグラフでございまして、グラフに分かります通り、近年、管内においては施工者数は増加傾向でございますし、
離職率も下がり傾向ということで、これは後ほどご説明しますが、弊社管内で、ED が北陸という、業界の、まあ、認知度向上の取り組みをしております。まあ、そういったことで、成果が現れているのかなというふうに考えているところでございます。次に2スライドを、新潟2スライドをご覧ください。こちらはケーブル工事の施工力の評価になります。このグラフがですね、回線延長でなりまして、カレンダーの最大、2020年度を、2023年度が実績と、計画として上回っておりますが、こちらについては、内訳としては5件目工事がございますが、右側の表にある通り、すべて、工事、発注済み、あるいは発注内示済みでございますので、実際にこちらの施工力は確保されているというふうに考えております。から右肩3スライドは、変電設備工事の施工力ですが、こちらは投資量が過去実績を超えておりませんので、説明は割愛させていただきます。それから右肩4スライドをご覧ください。こちら、配電設備工事の施工力です。で、配電設備につきましては、多様な物品、体的に施設しておりますので、まあ、配電設備工事全体で施工力を評価するのがいいかと考えております。で、左下のグラフですが、過去最大の2017年の実績に比べまして、規制期間の、必要な施工力は、まあ、ほぼ同じか下回っておりますので、こちらも、現行施工力を維持することで工事は実施可能というふうに考えております。ちなみに右下のグラフは先ほどと同じように、配電の従事者数ということで、まあ、こちらも増加傾向ですので、施工力はしっかり確保できているものと考えております。で最後、こちらは、参考ですが、先ほどちょっと申しました、E リング北陸という、弊社の取り組みについて記載してございますが、中身は事業計画の、と同じものですので、説明は割愛させていただきます。弊社からの説明は以上でございます。はい、ありがとうございました。それでは次は、関西電力送配電の寺町様ですね。何度もご登場いただきます。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。それでは1ページをご覧ください。私どもの、まず中長期的な更新物量ということの考え方について説明させていただきます。まあ、これに関しましては、高経年化設備更新ガイドラインを用いまして、まあ、更新目安を出して、それから、まあ、更新年度分布を作成して、まあ、これに私どもの、まあ、AI 分析等の技術も踏まえた中長期的な更新物量を算定してございます。ちょっと下の絵が電柱の絵になるんですけども、更新年度分布では2060年頃に7万6千本を超える更新目安を迎えるんですけども、これについて施工力の観点とか、先ほど言いました当社の知見なんかを用いて平準化をすることで、中長期的な更新物量を2万5千本に超えるというふうにまず算定してございます。で、2ページをご覧ください。その上で第一規制期間の更新物量をどう弾いているかということなんですけども、これについては先ほどの中長期の更新物量を基準として、設定した上で各品目についての課題を勘案して、まあ、算定してございます。下の図はまた電柱の例になるんですが、将来的に中長期的な更新物量2万5000本程度まで施工力を増加させることが課題となっておりますので、協力会社とコミュニケーションを図りまして、施工力確保に必要となる期間を勘案して、第一規制期間の更新物量については、1万5000本強というふうに設定してございます。他の8品目についてもですね、同じような考え方で算定しております。3ページをご覧ください。これが私どものですね、施工力の維持・向上に関する取り組みの全体像でございます。この絵の下半分にありますように、中長期的な更新物量を協力会社に提示してコミュニケーションを図って、施工力の維持向上に取り組むとともに、この絵の右側にありますように、上の右側の方にありますように、送配電工事の PR 活動とか、労働環境の改善、それから上の左側にありますように、広報の改善とか DX の導入による生産性向上、まあ、こういったものにも力を入れてまして、これは3つの取り組みによって、中長期的な施工力の確保に努めているところでございます。4ページをご覧ください。ここからが、過去実績最大上回っているとして指摘のありました、
公務設備の鉄塔電線、それから配電設備の電柱電線、これら4品目の施工力評価についてご説明いたします。なお、公務設備のケーブルにつきましては、加工実績最大より、申請物量最大が2キロメートル程度多くなっておりますけれども、竣工のタイミングの際の範疇でございまして、施工力の影響はないものと見込んでございます。まず、公務設備の鉄塔電線についてであります。左の2つのグラフが、関西エリアの高所作業員、基礎作業員の人数の推移となってございまして、このこれをご覧いただきますと、現状の維持、あるいは増加傾向にございます。で右のグラフが、これに基づいて、第一規制機関の施工力を評価したものでございます。赤線が施工力上限の想定値でありますが、オレンジの棒グラフの第一規制機関に必要となる稼働任日の想定値が、いずれの年度も施工力上限を下回っておりますので、施工可能な範囲というふうに判断してございます。5ページをご覧ください。次に配電設備の電柱電線についてであります。配電設備の工事における施工力は品目ごとではなくてキャペックス修繕工事全体で調整してございます。下のグラフは配電設備の工事における施工力推移で、棒グラフが必要となる施工力、赤線が施工力上限の想定値となります。電柱や電線は工事物量が増加しておりますけども、柱状変圧器や一部の修繕工事は工事物量が減少してございまして、全体の工事物量としては微増の計画というふうになってございますので、いずれの年度も、施工力上限を下回っておりまして、施工可能な範囲内というふうに判断してございます。あとの6ページから11ページは、先ほど申しました配電工事の PR 活動、労働環境の改善、生産性向上についての私どもの取り組み事例となりますので、別途ご確認いただければと思います。説明は以上でございます。はい、ありがとうございました。それでは次は、中国電力ネットワークの藤井様ですね。お願いいたします。はい、中国電力ネットワークの藤井でございます。音声聞こえておりますでしょうか。はい、大丈夫です。はい、じゃあ資料 6-7 でご説明します。次のページお願いします。まず施工力の確保の考え方についてでございますが、これまで他社様からご説明があったように、鉄塔、送電線など相互に施工力として影響を及ぼすときは、これらを合算して総合的に評価するといったことで、当社では投資額をもとに評価をしております。なお評価にあたりましては、取引先へのヒアリング、あるいは意見交換を踏まえながら行っております。過去最大実績を超えて、将来計画を策定している品目を中心に施工力確保の考え方を説明させていただきます。2ページを進みください。まず鉄塔送電線についてでございます。鉄塔および送電線工事は同調施工をする場合が多いため、双方合算した投資額と架空送電作業員数で施工力を想定しております。架空送電作業員数は現状230名程度でございますが、これまでの継続した施工力確保の取り組みにより、今後も現状程度を確保してまいります。過去の地内の架空送電線作業員の稼働率から考えまして、今後、平準化の強化や作業調整を行うことで、増加する投資額に対して現状の施工力で対応可能と考えております。3ページへお進みください。変圧器、遮断器についてでございます。変圧器および遮断器は、スイッチギアなど他の変電工事を含めた全体の投資額と変電工事作業員数で施工力を想定しております。変圧器、遮断器など個別には工事量の増減がございますが、変電工事全体では規制機関の投資額の規模が参照機関と同程度であることから、現状の施工力で対応可能と考えております。4ページへお進みください。コンクリート柱、配電線、柱状変圧器、これらにつきましては、これを3つ合わせて評価をしております。これらにつきましては、鉄塔送電線の施工力確保の考え方と同様、
平準化などの取り組みにより増加する投資額に対して現状の施行力で対応可能と考えております。5ページへお進みください。地中配電ケーブルでございます。これについても、工事量が増えておりますが、鉄塔送電線と同様早期発注平準化などの取り組みを強化いたしまして増加する投資量に対して現状の施工力で対応可能と考えます。最後に施工力確保の取り組みについてご紹介いたします。6ページをお願いします。当社では継続した施工力確保を取引先と連携して進めております。具体的なところを記載しておりますが、一つは作業員の稼働率の向上策といたしまして年間作業の平準化を行っております。また作業員数の増加策といたしまして休日確保など労働環境の改善に加えパンフレットあるいは SNS などによる認知度向上を行っていき引き続き、これらしっかり取り組んで施工力の確保向上を図ってまいりたいと考えております。ご説明は以上でございます。はい、ありがとうございました。続いて四国電力送配電の安倍様ですね。お願いいたします。四国電力送配電の安倍でございます。聞こえてますでしょうか。はい、聞こえております。それでは当社における施工力確保のについてご説明させていただきます。まずスライド1をご覧ください。当社においては今後高経年化設備の更新時期を迎える中安定供給を実現するため施工力を勘案した上で実現可能な計画を策定しております。施工力の確認については工事会社やメーカーなどの取引先と定期的に情報交換を行っており、具体的には当社の中長期的な計画を示し取引先の採用計画や施工力の見通しなどをヒアリングした上で計画の実現性の評価を行っております。このような実現性の評価により施工力の確保できる見通しでございます。なお規制期間の投資量が参照期間の投資量を超えている設備、下の赤枠で結んでいる4つの設備でございますが、これについては次のスライド以降で施工力の確保の考え方をご説明したいと思います。スライド2をご覧ください。鉄塔につきましては当社に取引先に対してヒアリングを実施することにより施工力を確保できることを確認しております。なお鉄塔工事につきましては工期が長く工事が年度をまたがることもあり竣工年度以前に工事を実施する現地施工時期があるため施工時期をベースとした工事量の中長計画を合わせて取引先へ提示し施工力の確認を行っております。真ん中のグラフに、示してい、ございますように竣工ベースの投資量においては見かけ上物量が多くなっている年度が ございますが施工時期をベースとした工事量右側のグラフでございますがにおいては物量が鳴らされることにより施工力は確保できる見通しでございます。また地中送電ケーブルにつきましては他の設備と比べて投資量の規模自体がもともと小さい過去最大の実績でも7キロメートルに対しまして規制期間の計画の投資量が12キロメートルと大幅な増加がないことに加えまして取引先にもヒアリングを実施し施工力の確保できることを確認しております。続きましてスライド3をご覧ください。配電工事につきましても取引先に対してヒアリングを行うことで施工力を確保できることを確認しております。なお配電工事につきましてはすべての設備を配電電工職が施工することから施工力の評価にあたっては 拡充更新修繕工事にかかるすべての所要認約を積み上げた上で取引先に提示することで施工力を確認しております。最後にスライド4をご覧ください。施工力確保に向けた取り組みについて、ご説明いたします。今後高年化設備、高経年化設備の更新が増加傾向となる一方で工事従事者の高齢化などの課題があるものと認識しております。
施工力を確保していくため、送電線建設技術協会などと協力してパンフレットやテッドカードなどを制作し、採用活動に活用するなど送配電事業者のイメージ認知度向上を図る活動にも取り組んでおります。また作業員の定着化に向けて、休日の確保に配慮した工事計画の立案など、労働環境の改善などにも取り組んでおります。このような取り組みを通してこれからも施工力確保に努めてまいりたいと考えております。当社からの説明は以上でございます。はい、ありがとうございました。それでは続いて九州電力送配電、樋口様ですね、お願いいたします。はい、九州電力送配電の樋口でございます。聞こえておりますでしょうか。はい、了解です。はい、それではスライド次に進んでいただきまして1スライド目でございます。当社の使用品目別の施工量についてですが、当社では使用や調達、充当する施工力、工事会社等が異なる、多岐表の9分類で、第一規制機関において必要となる施工力を評価しまして、実施可能な施工量を計上しております。9品目のうち、参照機関および規制機関内、最大施工量が大きく増加している鉄塔送電線、地中送電ケーブルを代表事例としまして、次のページでご説明差し上げたいというふうに思っています。2スライド目をご覧ください。これは送電設備架空線の施工量についてです。次の地中線まで含めて言いますと、出てきます棒グラフにつきましては、これは、毎年度複数期間にまたがる工事におきましては、竣工年度に一括して設備数を計上しているといったグラフになっております。学生につきましては参照期間2017年から21年度における施工量竣工ベースは鉄塔92基年間電線年間 183km ですが、同期間中に継続的に建設を行っておりました50万ボルト日向幹線が今年度の6月に運行しております。これは参照期間にも規制期間にも入っていない2022年度の進行件名として取り上げられておりますので、これを平均参照期間に平均しますと鉄塔が年150基、電線が年234km ということになります。第一規制期間におきましては鉄塔年間145基、電線年間 242km の施工を予定しておりまして、日向幹線新設工事を含めた実質施工量と同水準であるため実施可能と判断しております。続きまして3ページ目をご覧ください。送電設備地中の施工量についてです。参照機関は地元施工会社による沿線ケーブルメーカーによる接続工事を行う体制でしたが、第一規制機関においては施工力上限となっている接続工事の施工力強化策として新たに地元施工会社でケーブル接続作業員の人材育成を行うことにより接続工事班を増やしております。これにより年間約 30km 程度の施工が可能と判断しております。参照機関は年 19km でございます。最後に4ページ目をご覧ください。当社におけます施工力維持確保に向けた取り組みでございます。当社は施工会社と密に連携し施工力の把握や働きやすい職場作りの等に取り組んでおります。また必要に応じて九州内外で電工を融通することにより施工力の柔軟な確保に努めております。施工業者の高齢化を踏まえた取り組みでございますけれども、電工を通称ラインマンと言いますけれども、かなり難易度の高い作業を行う特殊作業員でございます。厳しい職場環境、昨今の少子高齢化、若者の働き方ニーズの大きな変化を受けまして、また自動車業界や半導体業界、そういったところの活況を受けまして、新卒の確保がかなり困難になっております。また、離職率が高いといったところも、やはり死活問題ということで、安定供給上、この維持していくことが急務となっております。そういった意気合いから、まずは、送電電工のリクルートの活動の円滑化ということで、知名度を上げようという取り組みが左側の送電電工のリクルート活動の円滑化の取り組みでございます。リクルートパンフレットの作成、送電電工 PR 用のウェブ動画、若者に受けるように漫画風にして、受け入れやすいようなことで知名度を上げる取り組みをしております。動画に関しましては今年度の6月に第3弾を配信している状況です。もう一つはやはり厳しい労働環境ということで、現場作業の自動化、省力化ということが一番重要なことになっております。代表事例で申し上げますと、山間部1時間ぐらいかけて鉄塔で作業をする、そういった状況をやはり回避するだけべく、
一人用のモノレールを設置したりとか、重量物の運搬につきましては無人用のヘリによる物流をしたりと、そういったところで現場作業の効率化、省力化を積極的に取り組んで、労働環境の改善、採用の増につなげるといった取り組みを行っております。九州からは以上です。はい、ありがとうございました。ラインマンっていうんですね。鉄道の線路工法もラインマンって同じですありがとうございました。では最後になります。沖縄電力東間様よりご説明お願いいたします。はい、沖縄電力の東間でございます。音声大丈夫でしょうか。はい、大丈夫です。はい、それでは資料6の10をご覧ください。弊社の投資量に対する施工料確保の考え方についてご説明いたします。スライド2をお願いいたします。まず施工料の確保についてでございますけれども、事務局資料にもあります通り、当社は過去最大の投資量により施工可能な投資量を推定し、規制期間の投資量をその範囲内に収まるか否かを確認しております。本スライドにお示しします通り、主要9品目のうち変圧器と瀬端器以外につきましては過去5年最大の投資量を下回ってございますので、第一規制期間における投資量に対する施工力は問題ないものと考えております。過去5年間の最大を上回ってます変圧器と遮断器に対する考えにつきましては、実際の履行でご説明いたします。スライド3をお願いいたします。変圧器の施工力についてございますけれども、まず事務局資料の方の115ページを再掲してございます。変圧器につきましては2020年度と21年度の8台が過去最大となっておりまして、規制期間であります2023年度の17台がこれを上回ってございます。スライド4をお願いいたします。次に遮断器の施工力についてでございますけれども、事務局資料の116ページの再掲となっております。遮断器につきましては2020年度の6台が過去最大となりまして、規制期間であります2027年度の12台がこれを上回ってございます。スライド5をお願いいたします。それから変圧器と遮断器の施工力の妥当性についてご説明いたします。過去5年最大を上回っておりますけども、変圧器と遮断器の工事業者は両方の施工が可能となってございますので、変圧器と遮断器を別々に考えるのではなくて一体として考えて変圧器プラス遮断器の投資に対する施工力について評価してございます。過去5年以前の実績により年あたり最大28台に対し、第一規制期間は最大年あたり最大22台ということで過去実績を下回っておりまして、施工力は確保できるものと考えております。なお送電電工変電電工につきましては要因数の増減確認や工事規模などざっくりとなりますけれども監視を確認しておりまして、施工力は問題ないと考えております。続きまして弊社の将来的な施工力維持確保に向けた取り組みにつきましてご説明いたします。スライド6最後となります。はい、将来的な施工力維持確保に向けた取り組みでございますけれども、2019年度から架空送電電工確保に関する会議を関連会社並びに送電工事会社各社と開催しまして、電工確保に関するより効果的な取り組みについて検討を行っておりまして、待遇の改善、作業の平準化、休日の確保並びに労働環境の改善をテーマに離職防止及び新規採用に努めております。このような取り組みによる効果につきましては顕著な増加は見込めておりませんけれども、年あたり数人の採用を継続しておりまして、さらなる人材の確保を目指し取り組みを進めてまいります。最近では工業高校生を対象に副業体験イベントを実施しまして、送電電工の作業に投資することで認知度向上を図ってまいります。説明は以上となります。はい、ありがとうございました。これで、議題3と議題4について事務局それから各事業者さんからのご説明いただいたということになりますので、それでは議題の3と4について皆様からご質問ご意見ご発言をお願いたいというふうに思います。先ほどと同じようにチームスの提案機能ですね、それでお知らせください。どなたかいらっしゃいますかね。最初の修繕費と託送料、まあ、託送料のところの、収益率というか構成保守率のところはなかなか難しいですけど、まあ、そういったところです。今のキャップエクションのところはあれですね、投資キャパシティですね、これがちゃんと確保できるかという、そういうふうにしようということです。そうなんでございました。
はい、アンデインどうぞお願いいたします。ありがとうございます。前回議論になりましたところ の電発ネットワークの託送料ですが、結論において事務局のご提案お考えでよろしいと存じます。まあ、確かに理論的に言えば、仮想的だと言いますか、理想的だと言いますか、そういうベータ値を求めることができれば、それに越したことはないわけですが、現実には大変困難ですので、一層の事業法律の削減率を適用してその結果を用いるということは、理想的なやり方とは思わないけれども、しかし現実的な納得感は非常にあると思いますので、結論として賛成したいと思います。以上でございます。ありがとうございます。その他にいらっしゃいますか。松村にどうぞ。松村です。聞こえますか。はい、聞こえます。はい、まず後半の方の施工能力については、とても丁寧な説明をしていただいてありがとうございました。今回示していただいたことっていうのは、いろんな意味で私たちが、ちゃんと頭に入れておかなければいけないことということを今節丁寧に説明していただき、この文脈以外でもいろんなところでとても有用なことを教えていただいたと思います。ありがとうございました。で、今問題になった資料5の47なんですが、私は事務局案を支持することはできません。まずもともとその事務局案はいろんなそのリスクを抱えた事業で、そちらの方がメインだというようなところの多いを取ってきて、ここでベータ値を取ってきて、それでその足して2で割るって出してきたのが 2.2 だったんですよね。で、これで、委員が前回も、でそうは言っても、その、リスクの入っているものがそんなに入っていって、なんか変なんだから、1対1じゃなくて、もっと 1.5 の方に近づけなければいけないのではないかっていうご発言もあったかと思います。で、そもそも私は理屈としておかしいじゃないかっていうことも申し上げて、それで、違う、なんとか理屈を考えていただいたということで、その点では、前進だと思うんですが、しかし、別の理屈を考えた結果として、1対1で適用するよりももっと高い利率ってこれどういうことっていうのが、あの発言はなんていうのか、事業報酬率を上げるためにしたっていう発言では、私の意図としてはそうではなかったので、かなり残念というふうに思っています。それでも、理屈に合わないものをやるよりも理屈に合ったものをやった方がいいと。で、理想的なものは無理だっていう中で無理やりひねり出したっていうことに対しては、十分尊重しなければいけないっていうのは分かるんですが、しかしこの理屈っていうのをもし突き詰めるとするならば、母家低減型の契約の事業報酬率は据え置きっていうのは理屈に合わないのではないでしょうか。もともと1層のは 1.9 だったものを 1.5 に下げるっていうことをしているのに対して、その発射台が高いいうのがあるのだから、だからその発射台のところっていうのをちゃんと調整考慮します。だから同じように 21% 減にしますっていうのは、それはそれで一つの理屈だとは思うんですが、なんで 1.9 の方は据え置きなのに 3.0 の方は据え置きではないのかというのが、私には分からないし、一体どういう理屈なのかということが分かりませんでした。これフロッタ型契約の特殊事情っていうのを考えて、それで調整するということなのだとすれば、フラット型でないものだけ減額して、でないものは減額しないっていう方が、もしそういう理屈ならそうだと思うんですが、でもこれフラット型の特徴っていうのを捉えた提案ではなく、その単純にその削減率っていうのを揃えますということだとすると、そのなんで 1.9 の方が据え置きなのかっていう理屈が私には分かりませんでした。でしたがって、もしこれを採用するんだとすれば、 1.9 の方だって同様に 21% 減にすべきなのではないかというふうに思います。以上です。はい、ありがとうございました。ご意見として後でいろいろ議論したいと思います。次は丸尾委員どうぞ。はい、丸尾です。聞こえますでしょうか。はい、聞こえます。はい、
この47ページの、電源開発ネットワークの事業補修率についてなんですけども、前回、発言したときは2つありまして、1つはその 2.2 って聞いたときに肌感覚としてもっと低いよなと思ったんですよね。でそれと、本当は何かこうダイレクトに根拠を持って語れる数字があればいいんだけれども、査定するに際してそれがないから試行錯誤しなきゃいけないわけで、やっぱりその何か根拠を持って数値を出したいとしたときに、その足して2で割るっていうのはいかにも根拠が薄いなと思いました。だから、今回その事務局が出してきたその 21% 減というのは、これを同じように適用するというのは致し方ないかなと、これ以上何かあるかなって考えた時に難しいなというのは思って、これでいくしかないのかなと。でも松村先生もおっしゃったように 2.2 でなんか肌感覚として高いと思ってたのに 2.37 っていうのもどうなのかなという気はしてたので、松村先生おっしゃるように確かにこの 1.9 の方も 21% 減ってっていうのは一つ のアイディアかなというふうに思います。いずれにしてもこの 21% 減というのを平行移動するような感じでこう使うというのは受け入れられるやり方ではないかなというふうに思いました。で、もう一つ付け加えて言っときたいと思うのは、これが何パーセントになろうと、やはりその根拠としてはこの 21% 減というのを用いて作るということですから、決してその J パワーのその報酬率がいくらというのが適切、これが適切であるとなんかお墨付きを与えているわけではないというふうに思うんですよね。ですからこの 1.9 と 3.0 の格差というのも、本当にこのままで適正なのかというのは、やはりその J パーと1層の交渉の中で、十分に議論していただきたいと思いますし、私の判断感覚としてはちょっと離れすぎているんではないかなというふうに思います。でただ、もう一方でその何十年にわたるそのフラット型の契約が、どういうふうな意図を持ってこうどういう条件で結ばれたかという細かいところまではちょっと分かりませんし、そこを考慮しなきゃいけない部分があるのかもしれませんけれども、この事業報酬率という数字だけを見ると申し上げたような、感覚を持っております。以上です。はい、ありがとうございました。この問題、3名の方から出ました。他にこのことについてご意見ある方いらっしゃいますか？特にいらっしゃらないですけど、今、賛成と反対と中間ぐらいの意見が出てまして、なかなか難しいんだけど。今あれですよね、丸尾さんが交渉っていう言葉使われたんだけど、もしも設定できるとすれば一層と J パワーの間で交渉して決まるっていうことが、もし仮にそういう事態があったとして、それでいわゆるナッシュ交渉会というのがありますけれども現状からのね、利得って、両方の利得、掛け合わせて、最大化するっていうやつなんだけど、それで出るかもしれないなってちょっと思うんですが、これはあれですね、つぶやきだと思ってください。他にいらっしゃいますかね。ランネインどうぞ。はい、ありがとうございます。いや、松村先生のおっしゃるの、理屈としては誠にごもっともだと思うんです。ただ、これでですね、事務局案を私なりに解釈すれば、これ、事務局がそう思っておられるかどうか、事務局からお答えいただくしかないんだけど、私の解釈としてはですね、1.9% ってのはやっぱり、経年による僕の提言を反映させるという、それなりにこう、なんていうのかな、
理屈にのっとった料金体系になっていると、そういう、まあ、あの考え方でできているのであるのに、さらにまたそこから削るのかっていう、まあ、これもあの丸尾先生おっしゃったけど、まあ、一種の肌感覚としてちょっとそこまではいかがかなというものではないかと思いました。だから、まあ、あの理屈は分かるんですが、私もちょっとその 1.9 からさらにあの下げるということについてはやっぱりあのパーシストするというか躊躇を覚えるというものであります。これはもう理屈じゃありませんけれども、まさしく肌感覚のことを申し上げました。はい、ありがとうございます。松村にどうぞ。はい、今の意見全く理解できませんでした。もう一度説明をお願いします。これ僕は提言型っていうのはですね、あの最減価償却に合わせてその回収していくというものなので、初期 の, その回収が厚く、その後の回収が薄いっていうものだと私は思っていました。今の安寧先生の認識とは逆なんじゃないでしょうか。ずっと据え置いているというものだとすると、本来なら前にその、取らなければいけなかったものっていうのが後回しになっているということ。だから、減っていないっていうのはその前に取れていなかったっていうことで、これはその母家庭型の方はそうでないものに比べて、報酬率が高かったときによりたくさん回収しているということではないのでしょうか。ちょっと理屈がよくわからなかったのでもう一回お願いします。わかり、あのそう、私もそうだと思います。あの減価償却に合わせてあのだんだんと提言して いるんですから、あの私が申し上げているのはそのことではなくて、まあ、すでにその 1.9% になっていて、そしてその母家の提言に従ってあの料金が下がっていくっていうのは、それなりにあの私は合理的な考え方、それなりに合理的な考え方と思うので、さらにもう一段その深掘りをするということについては、少なくともその肌感覚においては躊躇を覚えるということを申し上げただけですということですが、いかがでしょうかね。いや、松原さん手が上がってますけど、これは先ほどの手でしょうか。もう一度発言されますか。あ、今消えましたね。他にいらっしゃいます。はい、率直に言ってオブザーバーの方でもいろいろお伺いがあれば伺いたいと思いますけど、今日は J パーさんも来てますね。鳥居さんどうぞ。鳥居員どうぞ。はい、ありがとうございます。それぞれのご指摘はごもっともというふうには思いつつ、2.2%、もともとの足して2で割った 2.2% というのが、まあ、肌感覚的には高いという肌感覚はありつつも、まあ、このそれぞれ 21% 減をするというのは、それなりに説明としては分かりやすいですし、一方の肌感覚というのはありつつも、もともとは 1.9% 対 3.0% だったということを考えると、まあ、それに対して 1.5% 対 2.37% になっているということ自体は、それなりに合理的ではないかというふうに私は思いますので、まあ、もちろんこれがベストだ、理想的だというふうには全く申し上げませんけれども、考えうる中で言えば、これがそれなりに合理的だということに対しては私は賛成したいと思います。はい、ありがとうございます。他にいらっしゃいますかね。決めの問題っちゃ決めの問題なんですけど、事務局的には何かあります。そうですね、ちょっと、事務局もいろいろ考えて案を出してるんですけども、一点、丸尾委員会らもありました通り、この査定をしたからといって、その両当事者のその事業報酬率の交渉については、両当事者間で議論していただくということかなと思います。なので、部下提言型契約というのは、つどつど交渉されると認識してますけれども、それについて、こうあるべきというものをその、出すことに若干の躊躇はございます。で、そういうものではないんですという前提で、
やるか、あるいは、まあ、もし 2.37% に同意が取れないんでしたら、まあ、フラット型契約を、まあ、さらに何かそのフラット型契約について、さらに何らかそのこれより 21% とかですね、大体このフラット型契約と僕は低減型契約でいうとフラット型契約の方が多いとは思うんですけれども、まあ8割とか7割とかなんですかね、まあ、ちょっとよく分かりませんけれども、まあ、そういうものなので、ちょっとその2割分についてそのちょっとその 0.4% 引き下げたものをこうちょっとやると、そうすると大体 2.2% ぐらいになるような気がするので、そういう数字を作るというのもあるかなと。で、まあ、いずれにしてもこの計算するとこの今の 2.37 よりは下がっていくんだと思うんですけど、その両当事者間の需要報酬率の交渉は当事者間で適宜やってくださいという前提でこれより下げたものを作るっていうのはできるかなとは思います。そういうと、まあ、ざっくり言うと 2.2% よりは2.18% ぐらいになるということです。ああ、なるほどね。一つの考え方はそれを適用してみるということですね。そうすると、もう少しあれかな、全体、出来上がりが小さくなるということですね。そういうようなことでいかがでしょうかね。もしあれしたら、一応それ原案としてやっていただいて、はい、それ最終決定もう一回ということですね。それまたお示しします。はいはい、あ、寺町、オブザバ、寺町さんどうぞ。あ、すいません、ありがとうございます。事業報酬率に関しましては、本日また次回ですかね、ご議論いただきましたら、まあ、そのご議論で決まった内容に即してですね、今後電発電源開発ネットワーク様と協議を進めていきたいと考えております。ただ一方でですね、今回は事業報酬率効率化係数に限定してご議論いただいたんですけども、社会的により説明性の高いタップ量となるように、費用ごとの透明性向上とか、あるいは各社契約との標則みたいな課題について、第二期成期間に向けて引き続き私どもは電源開発ネットワーク様と協議を進めてまいりたいというふうに考えてございます。で、その過程でまた本会合でご議論いただく必要があるようなことが出てくればですね、またご相談させていただきたいというふうに考えておりますので、よろしくお願いいたします。以上でございます。はい、ありがとうございます。まあ、そういう理解でよろしいですね。はい、その他いかがでしょうか。それではこの問題については先ほど申し上げたような形でもう一度トライをしていただいて、なるべく納得得られるような計算方式で、基本的にはこれは一つの決めの問題だと思います。その他の点についてご意見ご質問ございますでしょうか。特によろし、あ、はい、北陸電力様からですね、どうぞご発言ください。はい、北陸電力送配事業の石丸でございます。はい、失礼しました。どうぞ。はい、北陸電力送配事業の石丸でございます。発言の機会いただきましてありがとうございます。弊社からですね、資料5のその他費用の中の、鉄塔の塗装費について、一点発言させていただきたいと存じます。それよりは資料5の19スライドを、お示しいただけますでしょうか。はい、ありがとうございます。ですね、まあ、ご承知の通りですが、鉄塔の塗装というのは雨が降ると作業できないということで、まあ、非常に天候の影響を強く受ける作業でございます。で、北陸エリアというのは非常に雨が多いエリアでございまして、年間の降雨日数で言いますと175日ということで、他のエリアの平均は実は114日ということで、まあ、5割増しぐらい雨が降るという、まあ、非常に雨の多いエリアになっております。で、雨が降りますとその分工期が伸びましてですね、人件費ですとか宿泊費、あるいはその鉄塔の養生費、などがその分たくさんかかるというのが実態でございます。で、従いましてですね、
本日資料にご記載 の全国一律で C 社様の単価を超える事業者に対して、まあ、その単価による塗装費の計上を求めるというだけではなくてですね、できましたら、まあ、地域性、つまりまあ弊社におきましては、まあ、雨の多さといった、まあ、そういった事情をご勘案いただくようお願いしたいなということでございます。それで大変恐縮でございますけれども、この後ですね、再度事務局様へのヒアリングでご説明の機会を設けさせていただければと、そういうお願いでございます。弊社からは以上でございます。はい、ありがとうございます。ちょっと事務局と相談させていただきますが、他の委員の方で今のご発言に何かご意見あれば。で、その問題については事務局の方と相談させていただきます。ありがとうございました。松村委員どうぞ。すいません、遅くに。今の北陸電力さんのご意見、全くもっともだと思うので、ちゃんと頭に入れなければいけないと思うんですが、もしそうだとすれば、なおさらこれ、雨が多くて、コストがかかるようなところっていうのは、回数を減らすために長寿命化するということの意義がすごく大きいということなわけで、他の会社以上に、まあ、高品質の塗装で、塗装間隔を開けるということ の、 コスト低減効果が大きいということも同時に意味しているんだろうと思います。そのような努力っていうのも十分しているということを、一緒に事務局に説明していただければと思います。で、これだと ABC っていう格好で書いているので、もうとても議論がしにくい、私たちには分からないので、その点事務局の方に丁寧にご説明をお願いいたします。以上です。ありがとうございます。ある意味ではライフサイクル的な、ライフルコスト的な発想ですかね。まあそういったところをちゃんと見ていくと。で、それにクオリティも入るのかな。あ、まあそれも考えてということになるかと思います。承知しました。他にいらっしゃいますか。申し訳ございますかね。はい、ありがとうございました。それではですね、この第2番目と3番、あ、3番目と4番目の議題について、まあ、九州送配電の成清さんでいらっしゃいますか。どうぞ、九州送配電からご発言ください。聞こえますでしょうか。はい、聞こえております。九州送配電の樋口と申します。すみません、後追いで、先ほどの東北産の塗料の塗装の件なんですけれども、よろしいですか。はい、どうぞ。はい、我々が単価が多分最下位で、塗装費用のランニングコストが5番目っていうぐらいの状況なんですけれども、先ほどの、はい、単価の話で申し上げますと、我々は一番最下位でございますが、その塗装回数が一番低いということで、やはりその、逆に C 社さんという話をしますと、まあ、2回塗りと3回塗りと差があるので、この2回塗りでそのいわゆるランニングコスト分を割っていただいた額といったところが、まあ、妥当なラインじゃないのかなというふうに思っております。で、九州もですね、G 社さんと同じで四方を海に囲まれてまして、かなりやはり腐食環境が悪い中で、やはりその標準的にこう塗る、いわゆる下地処理であったりとか、下塗りであったり 上塗り、そういったところを標準的にこうやる中でですね、やはりランニングコストというか、その延命化を図ろうとしております。なので、さらなる塗料の延命化を図るということで、仮にこの2回の塗装回数を1回にしたってなったときにですね、平米単価が上がるけれども、ランニングコストが下がるものに対してインセンティブがちょっと働かないような状況になるのはどうなのかなという要望もありますので、しっかりご説明させていただけないかなというふうに思っております。以上です。はい、ありがとうございます。何かあります？はい、少々お待ちください。
事務局内でも今のご発言の党費について、まあ、よく考えると、ちょっとまたヒアリングをさせていただいて、まあ、妥当性があれば、また、受け止めたいというふうに思っております。ということで、そうですね、もう少し具体的にいろいろお聞きして、それでということでお願いしたいと思います。他にありますか？ありがとうございました。それでよろしいですよね。ありがとうって言うと必ず出てくるんですけど、大丈夫ですかね。はい。それではですね。3番目と4番目の議題については、今の件はもちろんこれペンディングということです。それから先ほどの電源開発ネット、送配電ネットワークについてのですね、事業報酬率についてもですね、ちょっと案を今提示をしていましたので、そういった方向でもう一度検討していただくということをしたいと思います。その他の点についてはですね、特に大きなご議論なかったということで、事務局の方針で進めさせていただこうと思います。長時間にわたってありがとうございました。予定した議事は以上ということでございますので、じゃあ、後の進行は事務局の方でお願いしたいと思います。はい。長時間大変ありがとうございました。本日の議事録につきまして、案ができ次第送付させていただきます。ご確認のほどよろしくお願いいたします。次回開催につきましては、追って事務局からご連絡いたします。それでは第23回料金制度専門会合はこれにて終了といたします。ありがとうございました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。失礼します。ありがとうございました。